チャンネル登録、高評価、メンバーシップへの加入よろしくお願いいたします。はい。大変お待たせしてしまいました。上になんか今変なのが出現した。申し訳ございませんでした。遅刻してしまいました。すみません。どうもこんばんは。カラスマ100です。皆さん遅い時間にもかかわらず来ていただいてありがとうございます。大変申し訳ございませんでした。本日なんですが、高市政権のできたらいいな政治リベラル再生の可能性はあるかということで、パレスチナやウクライナ世界の情報から高市政権のポピュリズムとリベラル勢力の苦境を話しつつ民主主義再生の可能性などを探っていきたいと思います。現在進行形の社会問題、政治問題、差別やヘイトスピーチ、実在の政治家や著名人について取り扱いますので視聴にはご注意ください。また配信中、緊張や集中で思わず笑ってしまうことがありますが、深刻な話題を軽く扱ったりしているつもりはありませんのでよろしくお願いします。あと、配信チャットルールでですね、差別や、攻撃的な言動等は禁止させていただいておりますので、チャットルールをよく読んでですね、ご参加いただければと思います。はい、ということで申し訳ございませんでした。大変お待たせしちゃいました。ということでちょっと、モデルの挙動が怪しかったら申し訳ございません。はい、ということでですね、正月さん、伊沢さん、音花風花さん、アブソリュートさん、ケイトさん、ねぶたさん、マヤ F さん、ゆうこさん、タイムさん、ペタさん、おはようございます。いつせさん、コンガラスです。ありがとうございます。かなしみさん、きやみふさん、来ていただいてありがとうございます。牛尾さんもありがとうございます。コンガラスです。来ていただいてありがとうございます。はい、中東については今回ちゃんと語ろうと思いますのでよろしくお願いします。あとですね、すいません、先週荒れてしまった件申し訳ございませんでした。ちょっと投稿コメントにも書いたんですけど、金曜日の配信ね、ちょっと笑いを狙ってしまったのがね、ちょっと難しかったなということでですね、アーカイブの方、その他の配信から見ることはできるんですけれども、アーカイブ見ればですね、なんで、そうなっちゃったのかってわかると思うんで、興味ある人はですね、その他の配信のアーカイブから見ていただければと思うんですが、ちょっとね、霊障的抽象的な方向に行かないように今後も気をつけようと思います。はい。あとですね、パレスチナの方へのですね、寄付なんですけど、本当にね、本当無理しないでください。ですね、もう、どうしようもないというか、今の状況が状況なのでですね、無限に寄付し続けなきゃいけないっていうことに、なりかねないので、はい。本当にね、なんというか無理しない範囲でやってみてください。はい。ということで申し訳ございませんでした。はい。興味出なくて冒頭で見るのやめたので何が起きたのかわかりませんということで、いや、特に知らなくて大丈夫だと思います。ちょっとね、私が配信まとめきれなかったので申し訳ございませんでした。はい。ということでですね、ただ相変わらずね、ウクライナも今回4年が経ってしまいました。で、一応リンク集もですね、いつも通り作ったんですけれども、あれ、表示されない。なぜだちょっとお待ちください。なんかグダグダでですね、大変申し訳ございません。なんで表示されないんだろう。そうなんですよ。今日でですね、ついに、ウクライナ侵攻が始まってから4年もの、月日が経ってしまいました。こちらですね、すいません、表示されましたが、ウクライナ各地で激化している戦闘により多くの市民が緊張と不安の中で今も過ごしています。子供を含む市民の死傷者が報告され、市民生活に不可欠なインフラにも被害が出ていますということで、赤十字社はね、すでに十分な額の金額がね、多額の金額が、寄付されてはいるんですけれども、ウクライナに関してはですね、人道支援の体制は、国家的に整っておりますので、赤十字や、国連など公式のですね、寄付先から寄付もしする方はですね、していただければと思います。具体的な支援内容については、赤十字社さんのホームページに書いております。はい。はい、もう4年信じられないですよね。当に。あと今回のリンク先についても、Google ドキュメントに大急ぎでまとめましたので見れるはずです。よろしくお願いいたします。ゴブリンさん、コンカラスです。今日もゆっくり視聴していきますということでありがとうございます。
こんな地獄が4年も続くのは本当信じられないですね。はい。ウクライナでの全面戦争は太平洋戦争よりも長い期間となってしまいましたね。ギャンブル日記コンカラスです。カーズ様でコンカラスです。来ていただいてありがとうございます。そうですね。拡散はね、当然、拡散でだけでもね、彼らの助けにはなるので、私も、そうしてますけれども、支払いできないときはね、拡散だけするしかないと思います。実際にね、やっぱりお金を払うってね、重いことなので、はい、本当無理はなさらないでくださいね。よろしくお願いします。はい、自分の生活に支障をきたさない範囲でね、ご支援の方でよろしくお願いします。はい、ということでですね、早速グダグダで申し訳なかったですが、遅くなってしまったので、ちょっと早回しでやっていこうと思います。まずは、パレスチナ、ウクライナ、世界の状況から見ていきます。ガザの死者、イスラエル軍の攻撃開始から15ヶ月で 7.5 万人超という調査が出ました。これ数字間違ってないです。ちょっと、ロイターが衝撃的な記事を20日に出したのでご紹介したいんですけども、医学誌ランセットグローバルヘルスの新たなる調査によると、イスラエル軍によるパレスチナ自治区ガザへの虐殺の開始から15ヶ月で7万5千万人のパレスチナ人が死亡し、ガザ保健当局が当時発表していた同期間の死者数4万9千人よりもはるかに多いことが示されたということで、医学誌のランセットはですね、ずっと前から主張していたこれ内容なんですけれども、今の公式の死者数が7万2千人なんですよ。ガザ地区のね。死者数が7万2千人ということになっているんですけど、これかなり今、亡くなられたその下敷きになったご遺体とか数えてないんですよね。だからかなり抑えた控えめのそのご遺体が発見されている、公式に確認されている人数だというふうに言われておりまして、医学誌ランセットの推定によると、もうそんなものでは済まないと。15ヶ月だけで7万5千人死んでるはずだという、推定が出たわけですね。なので、当時5万人ぐらいっていうような推計でありましたので、だから今は7万2千ですから、10万人超えてるということですよね。ランセットがずっと言っていたことでもあるし、私も知っていた情報だったので、それほどね、正直、激しい衝撃はないというか、やっぱりそうだったのかという感じなんですけれども、公式なね、結構推計でそれが出たっていうのは重いことなんじゃないかなと思います。はい。そうですね。寄付をする際なんですが、ペイペイを、ペイパルを通してしますかということで、ペイパルで募っている方もいらっしゃいますが、ただね、ペイパルだと直接送金になっちゃうんで、できればね、GoFundMe ですとか、公式の、そういうですね、寄付サイトを通じて、通すのが一番安全かと思います。あと、ペイパルはそうですね、ピーター・ティールの関連企業なので、はい。できれば私もちょっと抵抗あるかなと思います。三省堂バサスさんか、コンカラスです。1年でロシアの財政を破綻するとか、プーチンは癌で長くないとか言ってたら何だったんだって。いや、あれほんと楽観的すぎますよね、見通しがね。当時の専門家は謝ってほしいですね。はい。南京虐殺もね、やっぱりと似てるとは思いますよね。あの時も中国兵がペイン兵として逃れてるっていうことで虐殺を正当化したわけですけど、今回もね、もちろん確かにそのガザ中にハマスの関係者の人たちいるので、ハマスをね、全員倒すんだって言って、殺すんだと言って、民間人を殺しまくってるっていうのは似てるのかなと思います。民間人をね、大量殺戮してる時点でジェノサイドですよ。はい。パレスチナ保健省が発表しているのはあくまで名前とご遺体が確認できている人ですから、当然もっともっと多いはずなんですよね。はい。で、実際の推計数はわからないということなんですけど、そういう中でですね、西岸地区、ガザじゃないですよ。ガザじゃない方で何が起きてるかというと、無法地帯で進む過激化、ユダヤ人入植者の重犯罪が5割増にということで、イスラエルが占領するヨルダン川西岸でユダヤ人入植者によるパレスチナ人への犯罪が2025年前年から2割以上増えたということで、
これヨルダン川西岸の話ですからね、ガザの話じゃないですからね。ノーアザーランドで描かれていたような、ですね、比較的東側の地域ですね。銃撃放火などの銃犯罪が5割増え、イスラエル人の人たちがですね、一部の極右の過激派だと思いますけれども、パレスチナ人の人たちを、追い出すためにですね、こういった犯罪行為をしているということです。イスラエル側の平和団体ピースナウによると、入植者が西岸でパレスチナ人を監視するために作る、アウトポストと言われるところが86カ所増え、入植地の卵だと。軍によって撤去されることもあるが、居住し続けることで正式な入植地として合法化されてしまい、今はね、併合に向けて公式に進んでいるっていうことで、これも侵略ですよね、完全に。はい。で、今までですね、非合法的にこうやって侵略的な行為をしていたわけですけれども、もうそれを隠すこともなくなったということだと思います。はい。ウィシュマさん、そうか、一周期のスタンディングの直前にウクライナ侵攻だったんですね。そうですよね。タイミング的にはそうですよね。いや、だから、民間人虐殺を続けるっていうことはですね、だからどういう、神経でやっぱやってるんだってなりますよね。だから、世界中から今ね、イスラエルに対する好感度メーターがもうマイナスの方に振り切れてるというふうに言われてて、日本でさえね、もうかなり嫌ってる人が多いという、無関心に見えますけれども、やっぱり反感はね、買い続けてるわけですよね。だから本当にこのまま行くとイスラエル滅ぶと思うんですけど、本当にいいんですかね。はい。資本主義が暴走すればね、こうした帝国主義的なやり口にたどり着くっていうことですよね。で、そんな中でですね、なんとかガザの治安維持をしなきゃいけないということで、インドネシアが、国際安定化部隊に8000人派遣表明するという、先日も報じられてたんですけど、プラボー大統領が19日の平和協議会の会合で、国際安定化部隊に改めて8000人を派遣すると表明しました。で、インドネシアってイスラム教国でずっとパレスチナを支援してくれてる国の一つです。なんですが、いろいろ問題のある国でもあります。で、プラボーさんはですね、やる気を見せているんですけれども、そもそも平和協議会自体がね、トランプの作った枠組みだっていうところも一つありますし、実際ね、インドネシアの人たちが、そのガザの、和平をですね、実際ハマスとやり合うようなことになってしまったら本末転倒じゃないですか。だから平和維持ってできるのっていう話ですよね。もちろん他の国からも派遣されるんですけれども、首都ジャカルタなどではイスラエルと同盟関係にある米国主導の評議会参加に対する抗議デモが起きているということで、当然ながらですね、この動きが面白くない。だからアメリカ主導のね、そんなものに参加すべきではないという反対派の人たちもいて、ちょっと国内もですね、真っ二つに割れてるというような状況らしいです。ただとにかくイスラエルの空爆はやめてほしいですね。さすがにインドネシア軍相手に空爆しないとは思いたいんですけれども。はい。やっぱつれわさん、コカラスです。いまだにイスラエル製のレモンはそうだ、アイスボックスとボッカ札幌使ってるらしいですね。いや、軽蔑しますね。ボッカ札幌抗議したんだけどな。はい。ツイッターでクリスノー・マクヤがイスラエルを訪問したという報道が流れてきた。いや、やっぱり日本人でね、60何人、イスラエル軍に参加した人間がいるはずなんですけど、キリストの幕屋の関係者じゃないかなという気がしますよね。はい。ですね。で、パレスチナだけじゃなくて、ウクライナの話もちょっと合わせてしていきたいんですけど、ウクライナ侵攻から、先ほども言いましたが、今日で4年になりました。民間人死者は1万5000人超で和平交渉は行き詰まってあります。ウクライナ軍の亡くなった方は10万から14万人以上、ロシア軍死者数は32万、最大、32万5000人ということで、いやーもう途方もない数ですね。はい。もちろん彼らプロの軍人ですけれども、もうウクライナ軍は特にね、もともと単なるね、民間人だった人が多いわけで、どれだけ死者が膨らめばっていう話であります。はい。で、ロシアによる攻撃でウクライナ各地で住宅なども被害を受け、これとは別に、ウクライナでの民間人死者数が1万5000人いるということですので、合計するとやっぱり死者数だけで50万人以上、負傷者も含めればですね、もうとんでもない数になるわけですね。はい。
ということでですね。だからですね、一刻も早く平和を訪れなきゃいけないんですけれども、もちろんね、プーチンにウクライナを支配させるわけにいかないので、はい。引き続きですね、ウクライナを刻々支援していく必要があると思います。マサイさん、コンカラスです。民間人地域への空爆については戦略爆撃という思想が根底にあります。これは戦場の兵士だけを攻撃するのでは無意味で、15の市民を攻撃することで戦争を継続する意思を打ち砕くことで早期終結を狙うということで、ロンドン空襲、重慶爆撃、東京大空襲、原爆投下という行動の根底にある。なるほど、ありがとうございます。そうですよね。だから、ロシアがね、ウクライナの人たちをミサイルで殺すのも民間人殺傷ですけど、ああいうこと、なんであんなひどいことするんだって、素朴に思いますけど、戦場の兵士たちを攻撃するんじゃなくて、パレスチナでもそうですけれども、民間人を殺傷することで、抵抗の意思を砕くっていうネタがあるわけですよね。そうですね。インドネシアはムスリム人口世界最大の国ですね。はい。なので、インドネシアの人たちが本当にパレスチナのことを思ってくれてるのは事実です。なので、多額の支援もしてくれてるんですけどね。それはそうなんですけどね。ちょっと複雑ですよね。はい。戦略爆撃思想の問題点を実行するとなると、大量虐殺になるし、都市部への爆撃にしかならないですけどね。山田明先生なんだ。さすがだ。ありがとうございます。ということで、ETV でもですね、僕が戦争に行く理由という、特集が放送されております。興味ある方はぜひ見てください。仲間たちの死に意味があったと信じたい、ウクライナ軍特殊部隊の一員として最前線でカメラを回し続ける戦士ブラッド、40時間の衝撃映像から見る、戦争の姿とはと。でこの感想を書いてる人がいるんですけど、途中息子を戦場で亡くした母親が日本の母親には同じ苦痛を味わってほしくないと言っていた。ブラッドもいくら善の立場に立っても戦争は肯定できないと。やはり世界のことを考えても日本は戦争をしてはならないとそう思ったということで、当たり前ですけど、ウクライナの人たちが一番戦争したくないので、その意思をですね、軽視してはいけないと思います。はい。そうですね。やっぱりウクライナに比べると、ロシアと地続きでないの、ロシアのように地続きの国でないので、どうしてもね、イスラエルとも縁が薄いですし、その分ね、あんまりべったり協力もしてないと言われてはいるわけですけど、今回ドローン買おうとしたけど、やっぱり距離感があるわけですよね。で、ただね、本当ね、ロシアとの絡みでいくと、本当にウクライナって日本と近い話なんで、全くですね、本当近傍の、戦争問題として考えなきゃいけないっていうのは、これですね、朝鮮日報の、ですね、衝撃的なちょっと記事が14日にあったんですけど、平均生存期間3日、人間地雷探知機としてロシアに売られる東南アジアの若者たちということで、なんとですね、ロシアもう兵士が枯渇してて誰も戦場に行きたがらないもんだから、32万人亡くなってるわけじゃないですか。だからどこから兵隊を調達してるのかというと、一つは DPRK 北朝鮮ですよね。それは皆さん知ってる通りだと思うんですが、なんと東南アジアからですね、こういうなんか人身売買まがいの手段で兵士を調達しているという、話が出ています。ブローカーは若者たちがロシアに到着すると同時にパスポートとスマートフォンを没収し、ロシア語の文書への署名を強要する。表向きは清掃業務への契約書と書いてあるが、実際はロシア軍の入隊志願書である。被害者の多くがロシア語のわからないことを悪用されている。この若者たちのはわずか1週間ほどの訓練を受けて最前線に送り込まれ、ミートグラインダー戦術と呼ばれる消耗戦に突入されているって、これも読むのもちょっとおぞましいですけど、ロシア軍は要は地雷が埋められたとこで戦闘を歩かせるおとりとしてこの人たちを使ってるわけですね。なのでフィリピン人の方とかが犠牲になっているという、信じがたいですね、本当に。あと朝鮮日報さんが調べて書いてるのでね、嘘じゃないと思います。だからこんなことやってる国をなんで放置してるんだという話なんですけれども、もちろんね、日本は経済制裁はしてますけれども、だから今すぐやっぱりロシアの侵攻行為をやめさせないと次から次へと犠牲が増えるわけだし、ロシアのね、だから楽観的な見方としてはロシアは兵士がいなくなるからそのうちやめるだろうみたいなこと言ってた人もいましたけど、全然そんなことないわけですよね。無限に兵士はどっかから調達してくるという、はい。っていうね。そう。だから本当に怖すぎますよね、これ。
はい。だから、戦時中にドイツ軍もやっていた師匠ですね。そうですね。だからやっぱりナチスと同じですよね。てめえらがな、そのナチス、反ナチスみたいなこと言ってて。だから矢は高いからそう、安いアイルランド兵を使えみたいなね。はい。もちろん戦略爆撃といえば日本みたいな日本だけが被害者みたいなことを言う、人がたまにいますけれども、そんなことは全くございません。先ほども解説いただいたようにね、パレスチナもそうだし、ウクライナの人たちもそうだし、ある意味戦略爆撃のね、被害者って世界中にいるわけですよね。はい。ボンボンさん、コンカラスです。中国からも人を調達してます。やっぱりやってるんだ。でしょうね。本当に信じられない連中ですね。あくまでロシア人の人たちがじゃなくて、プーチンがですよ。で、そのプーチンを何としてでも止めなきゃいけないんですけど、ゼレンスキー大統領かなり苛立ってるというのが1月23日報じられてます。トランプ氏は全く変わらないと。先日ダボス会議っていうのがあったんですけど、欧州はね、ちゃんと協力してくれるけどね、トランプは1年経っても2年経ってもあいつらは何にも変わりませんみたいなことをもう遠回しで言うようになってしまってます。はい。で、ウクライナにとってはずっと同じ光景が繰り返されてきたと。で、グリーンランドもそうだし、ベネズエラの、マドゥロ大統領もですね、米国に身柄を拘束されたにもかかわらず、この時ね、非常に異例なことにゼレンスキー大統領嫌味を言ったんですよね。なんでトランプ大統領はマドゥロを拘束したのにプーチンを拘束しないんですかねみたいなことを言ったんですけど、それを改めて言われたそうです。はい。当然の疑問ですよね。で、法の支配を損なった先に傍観の代償は日本にもというですね、朝日新聞にしては結構踏み込んだ記事を24日に今日書いてるんですけれども、内容はね、読んでいただければわかりますが、露骨にやっぱりアメリカの態度を非難する内容になってます。そもそもやっぱりベネズエラとか、ね、イスラエルでやってることも含めてひどすぎるでしょって、法の秩序もクソもないですよね。パレスチナ自治区ガザに米国が軍事侵攻したベネズエラ、領土割譲を求めたグリーンランド、ウクライナ侵攻だけではない法の支配の揺らぎに先進国と言われる国々っていうかアメリカは、どれだけ明確に反対の意思表示をしたのか、当事国と対峙したのか、ロシアの液化天然ガス輸入に頼っている日本も決して無関係ではない米国頼みの外交を続けていいのであろうか、損なわれる秩序の回復を怠れば弱肉強食の世界がその都度近づくことになると。全くその通りだと思います。もうちょっとね、はっきりとアメリカを非難してほしいなと思いますけれども、これが朝日新聞にかけるギリギリなのかなという感じですが、はい。ですね。だから結局トランプになって世界が平和になるみたいなことを言っていた人たちがいましたけれども、嘘を800もいいとこですよね。ますます状況が悪化してるじゃないですか。だからウクライナ支援を緩めたところでですね、ロシアが調子に乗るだけだっていうのは目に見えていたわけで、結果が今の状況ですよね。はい。もちろんダボス会議はね、ネオリベの人たちが集まってまして、トランプ自身も演説していますので、別に正義の団体ではありません。はい。そもそも内心でプーチンにシンパシーを感じてるのがトランプだろうと。もう、米帝、ロシア、イスラエルでね、ほんと帝国主義丸出しですからね。はい。そう。で、日本も戦争に巻き込まれればなければいいっていう、異国平和主義みたいなね、やっぱり考え方はもうダメだっていうのはね、それは確かに、右派の人たち一部で言ってる人もいますけれども、それは確かにその通りだと思います。だって、ロシアがこんなことやってる状況でね、うちだけは知らんっては言えないじゃないですか。やっぱりトランプとプーチンを何とかして止めないといけないですよ。はい。トランプはもはやね、中国、ロシア寄りのスタンスを隠そうともしないですからね、そりゃイラつくでしょう。当たり前の話ですよね。だから全く解決のめどが立たないという状況になってるわけですよね。でも高市さんはトランプ批判しないんだろうな。で、そのトランプ様なんですけれども、今回ですね、ちょっと致命的なことが国内で起きているので、いよいよなのではないかというところがちょっと期待され始めてます。関税訴訟で敗れて激怒のトランプ大統領を米経済誌が批判、大統領として最悪の瞬間だったということで、なんとウォールストリートジャーナルにまで非難されてしまったそうです。
いや、まあ、米国のね、新聞はトランプに容赦ないので、もともと厳しいわけですけれども、まあ、今回ですね、例のトランプ関税に関する最高裁の、判決が下りまして、トランプが勝手に設定した、10% なる関税は無効であるって言われちゃったんですよ。みたいなですね、保守派の判事が、判決が6対3なんですけど、実は保守派の人がですね、6人で、リベラル派が3人っていう今構成になってしまってまして、まあトランプの仕業なんですけどね、これも。まあ司法のね、独立性が損なわれているのではないかってずっと言われてるわけなんですけど、なんと3人がですね、造反して6対3で、トランプがやってることは違法ですと言われてしまったということですね。で、ウォールストリートジャーナル紙も、トランプは最高裁を攻撃することで自らの品位を落としている最悪の瞬間だろうみたいなことを言われて、まあざまあみたいなことを言われているということですね。だからやっぱりもう米経済界からもだいぶ見捨てられつつあるのではないかと思います。で、まあ、判決の詳しい内容についてはですね、ハフィントンポストがちゃんと書いてくれてるので、読んでみて、興味ある方は読んでみてほしいんですけど、まあ、保守派で知られるですね、ジョン・ロバーツさんっていう最高裁判所の長官、もともとブッシュ大統領のね、指名した人なんですけれども、この人がですね、だってブッシュの友達ですよ。政府と主要な反対派はいくつかの理由としては原則の適用を回避しようとしていますが、全く説得力がございませんと。トランプだけに関税がね、決められるみたいな、まあ、それ自体がまあ異例な、まあ、大統領令だったわけじゃないですか。で、そんなことが許されるわけねえだろみたいな感じでですね。まあトランプ関税は違法であるというふうに断言してしまったので、まあさすがにねこの結論はもう覆らないと思いますし、まあトランプは慌ててね15% に引き上げますとかまた無茶苦茶なことを言っているんですけれどもまあ無理ですよね。はい。なのでまあトランプ関税がですね無効になるっていう話になるとまあ今までね彼がやってきたこともだいぶひっくり返ると思いますしですねこれからのね同盟国的なまあ特にカナダみたいなねトランプに対して批判的な国に関してはさらにね経済的な攻勢を強めることも考えられるのでもう中間選挙で本当退場してくれないかなとちょっと思いますね。はい。ですね。スティーブさん、コンカラスです。2日目ありがとうございます。ウォールストリートジャーナルはもともと共和党びいきなのにそこに見捨てられるとあって、いや、ウォールストリートジャーナルにここまで書かれるってすごいですよね。まあ、だから日経新聞が高市政権非難みたいな感じだと思うんですけど、いや、やっぱり相当キレられてたんだろうね。関税の問題でね。はい。まあそうですね、エプスタインの件でイギリスのアンドリューもね一時逮捕されたりしましたしどんどん追い詰められてますよね。メイの配送会社フェデックスも完全の還付を求めてトランプ政権を提訴したナミさんここからです。選挙負けたら戒厳令しそう。いやそれが怖いんですよね。でもね本当に軍隊出しそうですからね。はいっていうことでねまあどうしようもないトランプさんですがまあ国内の信任も失いつつあるということで最後にちょっとその映像を見てほしいんですけどもはいまあ見た方は、見たかもしれません。先日ちょっと私が投稿させていただきました体裁動画ですがちょっとご覧ください。Like what it means to be on Team USA going into the Olympics. For me, I really just think about my fellow athletes and kind of the whole team and the people, our federation that is behind us, that supports us during our journeys. And I think of all the people that work behind the scenes. And so that's what I think of when I think of Team USA. I don't think of like necessarily our government. I don't even think US figure skating is funded by the government either. So I don't think we get any support really necessarily on that half. But yeah, when I think Team USA, I think my fellow skaters, the directors that work behind the scenes, getting us our skates, getting the camps together, our flights, stuff like that. I definitely do really care about what our country is doing, and I think it is really important also to, notice like the faults in our own government. Yeah, very, very similar to my dad. Like, yeah, things are a little rough in our countries, but I think every government has its issues. There's so many protests that are going on, and I've attended, and it's coming from a family of immigrants, like I think
I think immigrants deserve rights. I think it's a little silly, especially in America. はい、ということで五輪フィギュアの私基本的にね五輪とか批判してる方なんですけども、チャンピオンになった、中国系移民のアリサ・リュウさんですね。この方ねだからお父さんが中国系の難民でして反体制運動をしてですねアメリカに逃れてきた人なんですよ。だからその人がいやなんか中国みたいなことやっててやばいですよねみたいなことを言うといういやみたいな話なんですけど彼女の立場を考えれば当たり前かなと思います。ちなみにこの時はねアイス批判移民排除反対というようなことを言われてるんですけどちゃんとパレスチナのね連帯デモにも参加されてるそうで素晴らしい方だと思いますはい応援したいですね。ということでですね。で、他にもですね、アスリートの人たち、訴えているんですけれども、協力と競争の価値ということでですね、エンターテインメント界では日本こういうこと言うと干されたりするわけですが、ミラノ・コルティナ冬季オリンピックではですね、性的マイノリティであることを表明しているアンバー・グレンさんが、生物は生物学的男女のみみたいなことを言ってるトランプに対して、そんなことおかしいだろみたいなトランスジェンダー差別反対と言ってみたりとか、フリースタイルスキーのねハンター・ヘスさんが自分が指示してない出来事がたくさん起きているが、正常期を身につけているからといってアメリカで起きている全てのことを、反対している代表しているわけではないんだぞみたいなことを言って、トランプはね恥を知れこの野郎みたいなことをまた言ってるらしいですけどいや自分の国のチャンピオンたちになんてこと言うのっていう話だし、やっぱり民間からの支持もね完全に失いつつあるのではないかなというような気はします。はい、なのでこの調子でですねやっぱり批判を加えていくのはね批判は良くないとか言う人もいますけれども大事だなというお話でした。はい、ですね。ナノクラフトさん、アンナ A さん、コンカラスです。ですね、あれですね。やっぱり中国とは言いますけれど、やっぱり韓国とかとやっぱりもうちょっと仲良くした方がいいんじゃないかと思いますよ。だからね韓国にもそうだしフィリピンに対してもそうだし日本はいろいろなね歴史のやっぱり侵略したという歴史があるわけじゃないですか。そのことをやっぱりもうちょっと真摯に謝ってですね同じ自由主義陣営として、一緒に戦うっていう姿勢を見せないとやっぱりね日本だけ孤立してしまうという感じになるしやっぱり米国べったりではですねもう通用しないんじゃないかなというふうに思いますね。はい。保護貿易自体してること自体がおかしいですからね。はい。あと、千葉大のね、伊藤浄一の件はね、彼はもちろんね、加担してるというか、性犯罪にやってる、証拠はありませんけれども、調査はしっかり行った方がいいと思います。ユンはね、懲役刑が確定しましたので、イ・ジェミョンさんなんでね、しっかりがっぷりですね、組んで、一緒にね、やっぱりやっていくっていうのがね、一番いいなというふうに私は思ってますね。はい。だから日本でね海外ルーツのアーティストがねこんなこと言ったら袋叩きにされるでしょうからねそういう意味ではアメリカってアリサ・リュウさんをね真に支持する人がたくさんいるのでそこいい国だなとは思いますけどね素直に。はい。中国系だからって差別されないです。それだけではねもちろん差別主義者もたくさんいますけれどもはいですねやっぱり誇りあるアーティストであるっていうふうに扱われてますからね。はい。日本はね加害者意識がなさすぎますよね。だから太平洋戦争の時にねあれだけの加害を行ったわけですから、特にねさっき挙げたインドネシアもそうですけどインドネシアフィリピン、タイはちょっと今政情不安状態に陥ってるんであれですけども、韓国ですとねちゃんとして友好関係を、築き上げてですねなんとかしてですね中国やロシアに対して、防衛をしていくっていうことしかないのかなと思いますよね。
中国もそうですね。市民レベルではね、中国残留孤児の方を、たくさんね、助けてくれたりとかですね、民間での交流みたいなのはね、パンダの件もそうですけれども、やっぱりパンダの件もそうですけど、なんか民間交流まで否定するような人は、やっぱり差別主義者的だと思うので、私は嫌ですね。はい。そう、内向きな平和主義はやっぱり良くないですよ。左派の人でも結構いますけど、自分たちが戦争に巻き込まれなければいいんだというような時代では確かにない。そういう意味では、ある意味戦後平和主義のね、一部が否定されたのは事実だと思います。ウクライナのね、人たちの姿とかを見て、いや、彼らを助けないとなんとかならないじゃないかっていうね、意識が高まってると思うので、それは確かで、正しいと思います。それは正しいと思うんだけど、だからといって日本が平和主義を放棄するのかっていう話ではあるし、それはまた別の問題なんでね。はい。そこはね、別に切り分けてやっぱり考えなきゃいけないかなというふうに思いますね。はい。ということでですね、ちょっと駆け足でしたけれども、パレスチナ、ウクライナ、世界の話をですね、ちょっとさせていただきました。はい、ということでお待たせいたしましたが、高市政権の、話に入ろうと思います。ちょっといきなり画像が、できているのでですね、ちょっと、ご注意ください。動画は出しません。高市さんはなぜ支持されるのか。政治部取材メモ、悪口言わず希望を連呼、自民党を圧勝に導いた高市演説と野党批判の限界、ということで、産経新聞なんですけど、高市早苗首相は希望と挑戦を好む、20日衆院参両院での施政方針演説をこのように締めくくった。皆様、未来への挑戦を共に進めてまいりましょう。希望を生み出す政治を共に進めてまいりましょう。歴史的対象を収めた衆院選の演説でも希望挑戦というポジティブワードを連呼した。そして党の攻防をかけた戦いでもあるにもかかわらず、他党の批判や悪口といったネガティブなワードをほとんど発しなかった。この点が野党の党首や過去の首相とは明らかに異なる高市首相の演説の特徴である。今の暮らしや未来に向けての不安を希望に変えたいこの1年なんです。希望という言葉はすごく大事です。経済成長を作るのは人間です。人を動かすのは希望なんです。希望がなかったらみんな動けないのです。前を向いて進めないのです。最終日の街頭演説ではこのように訴えました。希望と挑戦のために頑張っている自分を応援してほしいと呼びかけるのが、高市流の推し活選挙と言える。いや、推し活選挙って言われるの嫌がってたんじゃねえのかよっていう感じですけど産経新聞買ってないので全文読んでないんですがすごいなこんな感じで、高市さんはね、未来への希望を語り受け入れられたが、中道はね、中道とかね、野党は批判ばかりだからいけなかったと。ただって、私、これ全否定する気もなくて、ある意味正しいとは思ってるんですよね。少なくとも希望を語ってるように見えたわけじゃないですか。明るい未来が待ってるんですよって、レアアース採取とかね、こんなこといいな、できたらいいな、みたいな話をずーっと高市さん延々とやっていて、円安ホクホクとかもそうですけれども、未来はね、いろいろプラスなんですよと。プラスの方向にこれから行くから皆さん安心してくださいというね、メッセージを送ってなので、確かに政治的に考えると、政治的リーダーシップっていう面に考えると、希望にね、人はついていきたがるので、戦略的には勝利したんだろうなという、気がいたします。はい。ですね。いや、なぜ先人の過ちについて謝り続けなければならないみたいなこと言ってるの高市さんですからね。だからそれもある意味未来志向みたいなことで捉えられちゃってるんですけどね、彼。でもそれは間違ってますよ、完全に。はい。やっぱりね、過去のことがなかったことになるわけじゃないので、はい。エンタメ業界で行方か排外主義がひどいですが、なぜかスレッズではなんでミュージシャンは左翼が多いのかみたいな。まだそんなこと言ってる人いるんだ。もともとミュージシャンは左翼が多いでしょ。希望、レアアースデー、挑戦、台湾発言。もう産経は報道機関を名乗らないでほしい。与党の党首は普通野党の悪口を言うのはおかしいですよって。安倍さんはそうですね。言ってましたけどね。高市さんは今日の答弁では経済成長の話しかほぼしてなかったですが、衰退を食い止める方が先ではないかと思いました。
アジカンの後藤さんはね、素晴らしいですよね。パレスチナの連帯も表明されてますし、作品が思想に滲んでると思いますのでですね、私もアジカン好きです。はい。ですね。直接的な政治表現、は避けてその程度に収めてほしいみたいなことは、後藤さんが言ってたんですか？そんなこと言っちゃったの？結構直接的にでも彼言ってますよね。戦争は外交の失敗なのに失敗する前提の暗い話ばかりする高市さんは意地悪なのではないでしょうか。これだけ政府用意しているのに部数は最低ですからね。はい。左派の一国平和主義を批判しつつ同時に自国の最優先を説くのは矛盾してないでしょうか。支持は攻撃直後の希望に似てないのかっていうですね。これに作家の人が突っ込んでるんですけど、無謀な日本政府、踊るメディア、南鳥島のレアアースは国家的幻想であり、現代のエンパール作戦だと。ちょっとこれタイトルとかでいろいろ内容はちょっと煽りすぎな面があるので、そこは割り引いてみた方がいいです。この人、レアアースのね、調査とかあんまりやってなかったじゃないかみたいなことも山田さんっていう人はおっしゃってるんですけど、実際にレアアースとかね、はね、ロシアとか日本とかね、オーストラリアとかが海底資源の調査探掘はずっとやっていたことで、その延長線上で、例の南鳥島のエアアースっていうのもですね、注目されたという流れなので、それ自体は別に、極端なことを高市さんがやったわけではありません。なんですけれども、国産レアアースの生産は無理であると。できたとしてもコストがかかりすぎるという、専門家の指摘がたくさん出てます。かねてから私は国産レアアースには懐疑的であった。すでに2013年、すでに一度探査され無理という結論が出ていたからです。私は編集者として当時、鉱物資源を調査した中村茂雄氏の知遇を得て、レアメタルパニックという本を出しました。南鳥島のレアアース開発は当時30年かけても難しいと言われていました。最も可能性のあると目される鉱山はオーストラリアのマウンドウェルド鉱山ですが、それ以外のレアアース資源は開発コストが課題であり経済合理性がないと。中国の代替を本当にできるとしたらオーストラリアしかないんじゃないかっていうね、見解があって、それはね、検討の余地はあると思うんですけど、南鳥島はちょっと6000メートルの深海から引き上げる時点でもうコスト度外視してですよね。無理でしょうね。採掘プラントを作るとしても10年以上かかる話ですよ。だからもう、半年ぐらいでね、レアアース在庫と備蓄がなくなるみたいな話をされてるんですけど、それまでに中国が誤ってっていうか許してくれなかったらどうする気なのかなというのは、私が高市さんに対して非常に疑問に思っているところでございます。はい。だからねゴルバチョフがソ連にやった事故ときとは真逆の手法ですよね。要はうちらの国はまずい状況だからみんなで頑張ろうと言われて、ソ連国民は余計に失望してしまったあんなことになったわけですが、ちょっとですね、あとは良くなるだけだと言った方がね、今がそこなんだって言うならまだわかるんですけどね。ただそういう言い方でもなかった気がするので、はい。円安でホクホク貿易赤字だったり、レアアース取れるって言って取れなかったりで、やっぱり言ってること自体がちょっと破綻しているのではないかとか、楽観的すぎるんではないかって、やっぱり批判が出てますよね。はい。皆さんはね、オリベ的な曲を出してたりして、ちょっと評価が複雑な方ですよね。はい。ただ、マイノリティルーツとしてね、やっぱり、活躍されてるのは応援したいなと思いますね。レアアースの環境破壊について中国のネットに福建省警察が説明しているサイトがありました。それによると毎年1200立方平方メートルの水道を失っており、破壊された土地は再生困難に。そうなんだ。ありがとうございます。中国のね、やっぱ環境破壊もやばいって言われてますもんね。現在全国的な水不足が深刻になり始めてますが、これが第二次高市政権にとっては最初の災害になる可能性もあります。そっか、そうですね。今全国で温暖化すごいですからね。この前の気温異常に高くてね、びっくりしたんですけれども、北海道でもですね、氷溶けたりしてね、大変なことに今なってるんですよね。はい。南鳥島のレアアースはまだ研究レベルなんでとてもじゃないけど、山田さんの言う通りですね、専門家の人は今すぐの実用化なんてとてもという、見解なのは事実です。はい。後藤さんの発言は2月18の D4P での発言。そうなんだ。それはちょっと残念ですね。はい。
ということでですね、まあただその高市さんなんですけど相変わらずノリノリでございまして、権力者が国民を縛るための憲法と学者は継承、高市政権で現実に起きる憲法改正は危ういということで、すっかりね、高市アンチになってしまった、女性自身がまた記事を出していて、まあ木村草太先生まで登場してですね、いや高市さんに会見するのはまずい、させるのはまずいというような記事を出しているんですけど、憲法は国の理想を書くものではなく国家権力を制限するためのものです。10年以上前、例の安保法制の時にですね、衆議院の委員会に呼ばれ、そういった趣旨のことを述べたことがございます。すると高市さんは、私はそういう考えではありません。憲法は国家に権力を与えるものですというふうに反論してきたんですと。これ、憲法学者の小林哲さんの話ですけど、そもそもアメリカの初代大統領であるジョージ・ワシントンは人は権力を握ると暴走すると考え、だから最初に自分たちを縛るルールである憲法を制定したのであって、多くの民主主義国家で共有されている常識に真っ向から異を唱える高市氏に驚いたというですねまあこれもあんなこといいな論法だと思うんですけど、高市さんはなんか憲法は自分の国家像を書くものだっていうふうに独自のお考えを持っていらっしゃるそうでございましてだからね日本国憲法を書き換えようって、いやだったら別に今のままでいいだろうって私は思うんだけど、多分彼女の持ってる国家像と違うんでしょうね。というふうなことを言ってるみたいなんですけど、YouTube チャンネルでもですね、自民党改憲草案を、大事に持っていて何度も読み返しているんですみたいな、ことをおっしゃってたりとか、自民党自体は2017年から現実的方針に切り替えて、ちょっと待ってくださいね。今 OBS がちょっと切れちゃったかな。再接続成功しましたね。ありがとうございます。すいませんでした。こういうその思想の一人イケイケどんどんで会見させるのはちょっとリスクが高すぎますよねこれはちょっとはいということでですね南鳥島のレアアースはコスト20倍っていう記事に野口家は20倍の価値のレアアースって言ってて笑ったそれもびっくりしましたね。20倍の価値のレアアースってですね、いやコストが20倍かかるっていうだけの話ですよ。憲法が国家権力を縛るっていう基本原則を知らない政治家は嫌ですと。愛国レアアース、権力を襲えって暴走した結果、憲法で考えをねじ曲げないでほしい。そうですね、中川隆さんぐらいしかなんか左派の、アーティストでね、左派の、楽曲を作ってる人って最近はあんまり考えられないんですけど、後藤さんはちょっと残念ですね。もっと左派の曲作ってほしい。南鳥島の開発はあくまで長期目標で、そうですね、それまでは欧米と協力して大体のサプライチェーンをね、頑張っていこうという気がするんですけれども、そう信じたい。ちょっとくるくるしてましたということで、ありがとうございます。すいませんでした。はい。つうことでですね、週プレがなんかもっとですね、煽り気味の記事を出していて、独裁国みたいな言い方、確かにちょっと誹謗中傷に片足突っ込んでるのであれだと思うんですけど、高市さんがやりたい放題のスケジュールを考えているのではないかと。今まで党内基盤の弱さが散々指摘されていて、高市さんって孤独だって言われてるんですよね。安倍さんがいなくなって以来ですね、強力な、バックがいないということを言われておりまして、麻生太郎さんぐらいしかね、彼女を熱心に支持してる人がいないということだったんですけど、今回ですね、麻生さんのライバルである武田良太総務省の応援にわざわざ福岡県に駆けつけたんですよね。で、これには麻生さんはかなりカチンときたはずです。それでも涼しい顔で武田候補を応援していた高市さんの姿に党内から以前ほど麻生さんの顔色を気にしなくなったのではないかと。で、なんかね、議長になってくださいみたいなことを言ったりとかね、麻生さんをね、なんかすごい、今までだったら考えられないような態度をちょっと彼女取り始めてるっていうことなんで、おそらくですね、権力関係が逆転したんじゃないかと思います。何しろね、麻生太郎さんってね、地盤は強いけど、世の中では全然人気のない人で、首相になった時にね、民主党に政権を明け渡しちゃった前歴がある人なんで、こんなにね、強固な、市民のね、私としては残念ですけども、6割以上もの支持を得てね、強力な政治基盤を築いたっていうのはね、やっぱり高市さんには全くかなわなくなったわけですよね。
だからまあ年も年なんで、あんまりもう麻生さんの言うこと聞かないんじゃないかということが言われてます。で、やりたいこととしては、まあ積極財政、安全保障政策、インテリジェンス機能の強化、憲法改正と、まあこれはまあこの4つで間違いないでしょうね。で、ただ高市首相がこだわっている保守色の強い政策は、市場という牽制役がいる積極財政策と違い、チェック役となる野党が壊滅状態であり、国会にこれといったブレーキ役が見当たらず、まあ、スパイ防止法、国旗損壊罪、強制使用合法化など、保守的な法案は、どんどん可決されてしまうのではないかというような話が出ております。はい。まあそうですね、帰ってきた裏金議員はね、麻生さんじゃなくてね、高市さんに忠誠を誓ってると思うので、はい。間違いなくやばいですよね。何でもやれるじゃないですか、こうなったら。まあ新人議員が60人ぐらいまあいるっていうのもあるんですけどね、40人ぐらいまあ裏金議員復活してるので、まあ西村さんとかがね、やっぱり高市さんを全面的にバックアップして、まあそうはもうどうでもいいよっていう風になってるとしたら、まあやりたい放題ですよね、もはや。誰も逆らえないと思います。はい。まあそうですね。国民のね、意思が完全に憲法と乖離してるんだったら、それはね、会見しなきゃいけないと思いますけど、まあ、会見はね、国民の 10% ぐらいしか望んでないっていう、まあ調査はね、あるので、まあ高市さんがそこまで踏み込むかどうかは不透明ですよね。麻生太郎さんは後継者いないんじゃないですか？誰もいないですよね。私はあんまり知らないです。なんか、だからね、彼みたいな人はなんかね、適当な人に後継ぎさせてっていう感じなのが普通じゃないかという、まあ普通って言ったらあれですけど、でも、麻生さんずっとね、年までね、自分でやっちゃってるわけだから、それがね、逆に尾を引いたんじゃないですかね。はい。ということでですね、中国みたいな一党独裁の国になってしまったのではないかと。致命的なダメージを与えた裏金議員を生かせないどころか、それ以上の失敗を交わしたのだということで、まあ、野田さんの罪は重いですね。それ後で言いますけど。はい。そんでですね、麻生さんの息子は JC のトップなんだ。なるほど、ありがとうございます。そしたら、まあ、彼が後継者になるのかな。西村康稔は斉藤元彦のバックでもありますね。はい。で、まあこういうね、煽り気味のちょっと記事もあったので、まあこの深川さんっていう方がですね、この方は別に普通のアカウントでございます。1万人ぐらいフォロワーさんいますけれども、一般庶民です。アドルフ・ヒトラーを崇拝している人間が日本のトップにいるのは地獄だ。自民党に投票した人たちのどれだけがそれを知っているのかと、いうことで、まあちょっとね、アドルフ・ヒトラーを崇拝しているわけではないと思います。まあそれは後で言いますけれども、確かにこれ正確な表現ではないと思いますよ。正確な表現じゃないと思うんだけどさ、まあそれに対してですね自民党衆議院議員の鈴木貴子さんが、事実無根の投稿に強い違和感を覚えます。アドルフ・ヒトラーを崇拝しているなどという事実は一切ございません。このような根拠は記事本文のどこにも示されておらず、取材を裏付けも存在しません。選挙の結果として多数の議席をいただいたもとをもって独裁と結びつけることは民主主義の仕組みを否定する短絡的レッテル張りです。議席は主権者である国民の選択の積み重ねによって生まれたものです。また真に平和を希求し、その実現のために少しでも貢献したいと考える者にとってアドルフ・ヒトラーの名を軽々しく引き合いに出すことを推定到底受け入れられるものではありません。歴史の悲劇を歪償化する行為でございますといういや、一般市民のアカウントですよね、これって。自民党の広報部長ですよね、あなたっていうことで。はい、まあ蒸し返していくんですけれども、まあ鈴木貴子さんといえばですね、まあウクライナ大使との、一件がございますよね。当時ですね、副大臣でしたが、2022年の3月に、ウクライナの当時コルスンスキーさんという方が駐日大使だったんですけども、林外相と約1ヶ月面会できなかった問題をめぐり、鈴木貴子外務副大臣が4日、ロシアとの関係の近さから面会要請を放置していたのではないかという指摘を事実無根この時も事実無根ってワード使ってるこの人って、事実無根であると指摘し、まあ大使と同席したイベントでは親密ぶりをアピールしたということで、まあ当然ですけどコルスンスキーさんは知日家でいらっしゃいますので、まあ鈴木さんとはねそんなことありませんよってね、僕は仲いいんですよっていうことをフォローしてくださったんですけども、そもそもウクライナの人にフォローさせんじゃねえよというまあ話でございますし、まあその時相当ムカついたことが記憶に残っているんですけど、
はい、まあね、公然とね、親ロシア派である、まあ、鈴木宗男さんとあんまり変わらないのではないかと言われている、まあ、鈴木貴子大臣でございます。いや、この人がやっぱりこういうこと言うのってね、非常に印象が悪いですね。ロシアかっていう。だから市民の自由な批判なんだから、確かに言い方は悪かったかもしれないけれども、直接的にアカウントでこうやって非難するの、まずいですよね。言論の萎縮につながるじゃないですか。だからね、もう北海道からこの人出してるのは本当恥ずかしいんだけど、はい。ということでですね。高市さんは権力を与えるの意味を取り違えてますよね。憲法は国民が国家権力の担い手に三権を与えることを規定していますが、白紙委任という意味ではなく、国民が与える限りの権力しか持てないということで、そうですね。権力の基本的に制限を、規定しているのが憲法ですからね。やっぱりそこは解釈を間違ってると思います。はい。まあ、間接民主制の考えに基づけばですね、そう、改憲を求める政党の議員が多数当選するっていうことはね、改憲を支持していると受け取られるのは当然だとは思います。ただし、ただなんでしょうね。実際改憲を支持しているのは7割ぐらいに上ってるんですよ。世論調査でも。ただね、なんか改憲はしなくてもいいよみたいな人も多いっていうのがね、やっぱりそこだと思いますよね。なんでこういう、国民意識になるんだろうっていうところを、やっぱ考えなきゃいけないのかなと思いますね。まあ私もだから7割が今すぐ改憲してくれって言ったらまあ正直で、左翼がいくら左翼の立場からいくら反対しても厳しいですから、そこまでいっちゃうのかなという気がするんですけど、今だとなんかね、どの世論調査でもあんまり積極的でないって別にどうでもいいみたいな回答が多いので、まあ不思議だなという感じですよね。もちろん鈴木宗男の娘ですよ。はい。ナチスの手口を学べって文字通りの意味だったんじゃねえかってですね。まあ、麻生太郎さんがそうそれ言ってるからね。自民党自ら安倍晋三小学校とかやってたし、洗脳や独裁政権化は日本でも起こり得ると思います。自民党は小野田、鈴木、杉田などですね。だから自民党の女性議員みんなこんなんなんだよな。道の海賊さん、こんがらカーロスです。まあでもね、父親と違って露骨なこと言わないので、ちょっとわかんないところはありますよね。はい。で、この書き込みにはさすがにびっくりしましたね。こんなこと言う人なんだと思って。はい。でですね、まあ先ほどのちょっと左派の人のコメントなんですけど、確かにヒットラーの崇拝をしているというのは間違いですよね。ヒットラーの手法を肯定していると思います。自民党の衆議院議員でありながら、ちなみにこれイスラエル大使館からものすごい抗議を受けて2ヶ月で絶版されましたということで。はい。まあ皆さん知ってると思うんですけど、ヒトラーの選挙戦略という昔本が、出版されたことがありまして、まあそれ自体とんでもない話なんですけれども、まあこれに推薦文を書いてたのが当時の高市早苗さん、まあ新人議員の頃の、やつですけどね、まあ若気の至りという、まあ感じではあるんでしょうけれども、まあね、非常に有名な話だし、大体高市さんのこと嫌いな人、私も含めてですけどね、みんなこの事実知ってるはずですからね、鈴木さんは、なんかやぶへびっていうか、高市さんのことね、この高市さんのこういう過去を知らない人にもですね、こういう本にですね、推薦文を書いてたという事実を広めてしまったのではないかなという気がします。公式サイトに国家社会主義ドイツ労働者党の鍵十字を掲げ、日本民族の優秀性を確認し血の純血を保持するなどと主張する、組織と、まあ、一緒にですねツーショット写真を撮っていたことも知られているんですけれどもはい、なのでですね、まあ、詳しくはこの記事の内容を読んでほしいですが、まあ、この時94年にですねヒットラーの選挙戦略っていう、まあ、もちろん作者は、高市さんと全く関係のない方ですが、こういった本にですねうっかり推薦文を書いてしまったので、まあ、30年以上経っても今でもこすられるということになってるわけでございますね。はい。なのでですね、まあ、ヒトラー崇拝者呼ばわりされるのはですね、全く根拠のない事実無根の主張だというのは、それはそれで違うということですね。はい。まあそうですね、憲法改正よりも物価高の方をなんとかしてくれという意見の方が非常に多いです。はい。天皇制廃止するための会見なら私も賛成ですけどね。はい。
米ニューヨーカー紙が9日にですね、高市早苗氏とナチスのヒットラーとの関係性を論評する記事を出しております。ちょっとこれ有料なので読めないんですが、この方の抜粋によりますと、若い政治家が党で昇進するには後援者が必要だと言われています。多くの政治家は議員の子供などであり、家族とのつながりを彼らを育て保護する誰かを持っていますが、高市さんは叩き上げなんで持っていません。まあ当然ですけどね、偽政治家ではありませんので、バックがなかったわけですね。なので彼女は自分自身で、女性政治家というですね、女性政治家で保守派っていうですね、厳しい立場でありながらのし上がったっていうところで、そこがサクセスストーリーとして受け入れられているわけですけど、その過程の中でですね、いろいろ無茶苦茶なことをやってきて、彼女のナショナリズム、第二次世界大戦に対する見解、移民に対する懸念、これら全ては常に深く感じられるところであり、彼女のアイデンティティの中核部分になっていると思いますということで、いや、ニューヨーカーにもバレてるんやんってですね。なので、アメリカの、インテリの人たちはですね、やっぱり高市さんのこういう過去についてすでに知ってしまっていると思います。はい。竹島の件で党の役職に過ぎない総務会長や閣僚と同等と言っているネット右翼は中国やナチスドイツみたいな体制を望んでいるのかというですね。はい。だからね、その辺もひどいよね。今回取り上げないけど、党の役職に過ぎない総務会長で、閣僚と同等だから、竹島のね、集会に出させたことはね、高市さんが正しいんだみたいな、結構無理やりな擁護してるんですけど、いや、そこはイ・ジェミョンさんに気遣っただけでしょって別にいいやんっていう感じなんですけどね。はい。キャミさんおやすみなさいませ。そんな感じでですね、早速独裁的になっているのではないかという強く懸念されている高市さんなんですけど、こんな感じでノリノリでですね、あんなこといいな、会見できたらいいな、みたいなことを言って、熱い支持を集めてしまっているわけなんですが、その高市さんのやっぱ応援をしている人たちがですね、とんでもないことになっているので、ちょっとそちらを紹介したいと思います。日本は戦争を仕掛ける側ではなく侵略される側なんです。軍事力がないと侵略なんてあっという間にされてしまうとウクライナの件で分かったでしょう。そのための会見なんです。若い子たち、左翼の過激発言に騙されないでください。反戦反戦と唱えている人たち、今現在中国が日本にロビー活動を仕掛けていることを分かってるんでしょうか。沖縄の人たちはそれを実感しているから沖縄で自民党が勝ったんです。中国は沖縄に武力侵攻するための口実を世界に向けてせっせと積み上げている最中なんです。沖縄県民は、日本政府から迫害されている、沖縄は日本からの独立を強く望んでいる。これを中国を海外に向けて盛んに発信している。沖縄県民からの要請による迫害されている琉球民族の救出にためという口実を作って特別軍事作戦をやるつもりなんだ。ママ戦争を止めてくるわと言っていた人たちの目に見えていたのは高市政権が将来戦争を起こすという幻覚だけで、現在に今進行している勃発しようとしている戦争には全くの無自覚だったという、これがすごいいいねとか同意を集めているんですけど、いやツッコミどころ満載ですね。そもそも自衛戦争まで否定してる、完全非武装中立派の左翼って私、前田明さんっていう人ぐらいしか知らないんですけど、そこまでアナーキーなこと言ってる人ってあんまりもういないですよね。もう絶滅危惧種じゃないですか、左派の中でも。昔はいっぱいいたと思いますけどね。自衛隊も捨てて、武力も完全に捨てて、侵略されたら仕方がないんだみたいなことを言ってる左翼の人、いわゆるお花畑みたいなこと言われてた人、前田さんは別にそんなことではなくて、彼なりの戦略があるんですけど、こんなこと言ってる人いないよね。私でさえ、だってウクライナを応援してるんですよ。だから自衛戦争をダメだって言ってる人いないでしょ。で、だから中国に対して確かに中国はいろいろロビー活動とか工作とかを仕掛けてるのは事実です。事実ですけども、沖縄で自民党が勝ったの別にそういう意味じゃないと思うし、この人に至っては、だから高市政権のことしか頭になくて、他の戦争とかに全くウクライナのこととかに関心がない人たちだけがそういう戦争止めてくるわみたいなこと言ってるのが事実だとしたら、ですね、当たってなくもないなというふうに思うんですけど、この人シオリストなんですよね。
そうそう、パレスチナ人に国家を営む意欲がないみたいな、これ完全な誹謗中傷だと思うんですけど、こういう発言に同意してですね、永遠に自治区としてイスラエルの中で共存してくれるのが一番楽なんですけどっていう、これちょっと信じがたい発言なんですけど、9月21日にこんなこと言ってるんですよね。お前にだけは言われたかねえわって思いましたね。本当に。ふざけるなよって。だから我々っていうか私も含めてだけど、ウクライナとかパレスチナのことに関心があるから戦争はいかんぞと言ってるわけじゃないですか。何を言ってるんだお前はよっていう。だからパレスチナ人の命に何の関心もない人にこんなこと言われたくないですね。はい。誹謗中傷だと思います。ちょっと腹が立ったので取り上げてしまいました。まゆちさん、ここからです。会見の中身を知ったら皆さん反対するはずと思いたいですね。はい。表現の自由を理由にヘイト本出版を紛争だと擁護しまくる人たちは、高市推薦ヒットラー本が絶版されたことで都合悪いのか怒ったりしてるのを見たことないですねって。あれもイスラエルの抗議でね、絶版されたわけですから、イスラエルに感謝しなきゃいけないですよね、彼ら。あとですね、ちょっとすいません。高市さんの支持者に対して、信者っていう言い方するのはあんまりその宗教差別に当たる可能性あるんで、ちょっと控えていただけると助かります。こういう人たちを見るとね、思わず確かに私もね、不穏なことを言いたくなる気持ちはわかるんですけど、シオニストであることとね、何かの宗教を支持していること違いますので、はい。ですね。はい。よろしくお願いいたします。はい。いや、天皇制温存してるのに過激扱いされるなんて、いや、本当ですよね。どれだけこっちが妥協してると思ってんのって。自衛戦争 OK っつってんですよ。ウクライナ支援 OK っつってんですよ。って、何が文句あるんだよって。で、なんかね、人は戦争の失われる命に関心ないみたいなこと言われてる。本当ムカつきますね。いや、お前やろって。お前だ、お前っていう。シオニストにだけは言われたくないと思いましたね。はい。沖縄をリーチウェイから離反されてるのはね、どういうじゃないですかね。その通りですね。いや、創価学会の人だって別に使っていいと思いますよ。確かにね、彼らはそのね、信仰とかをもとにやっぱり公明党を支持してるのかもしれないですけど、それはそれとしてね、別に戦争に反対してくれるのはね、私はどんな宗教の人だろうと、別に、分け隔てなく受け入れるべきじゃないかと基本思うので、一つこのハッシュタグについてね、ちょっと気になる点があるとしたら、やっぱり母性とかその女性ジェンダーみたいなのを前面に出しすぎてるのは、もしかしたらちょっと問題あるかなという、そういうこと言ってるフェミニストの方は確かにいらっしゃったので、確かにそれはそうだなと思いました。はい。私男性なので、そこはちょっと気になりましたかね。でもしつこいけどシオニストにこれだけは言われたくない。あなたでしょって他の人の命に関心ないのはっていう。はい。ということで皆さんありがとうございます。信奉者というか、単なるね、熱心な支持者でいいと思いますよ。そのうち高市さんのこと忘れるかもしれない人たちだし。はい。ですね。で、ただ彼らがね、何を依拠してこんなことを言ってるかっていう話なんですけど、日本を批判するアカウント群3000件規模、X 統合拡散、衆院選前から中国系の影響工作かということで、読売新聞だなという煽り方なんですけども、ツイッター上で衆院選公示前の1月中旬から3000件規模のアカウント群が強調的に高市首相や日本の政策を批判する内容を拡散していることが SNS 分析会社の調査で分かったということで、アカウントや投稿の特徴から中国系の影響工作の可能性がある、日本社会の分断を折り海外からの日本の評価を貶める狙いがあるということでですね、やっぱり中国がこんな悪いことをしていただってっていう話なんですけど、数見てくださいよ。2万とか20万だったら私も、いや、さすがにこれやばいなって、いや、中国のやつらのせいでね、日本の民主主義が歪められてるなぐらいのコメントはしたと思いますけど、2000件ですよ。2000って少なくないもっといるのかと思ってましたよ、私。1万人件ぐらいはいると思ってたんで。いやー、正直だってさ、このゴーダさんに対してのいいね数が1万ぐらいでしょ？だから中国アカウントが全部集結したとしてもね、この人、クソリプとかすることはできるかもしれないですけど、8000いいねもいけないってことですよね。だからダメじゃないこんな数少なかったら。中国やる気なさすぎじゃないですか。
でも、まあですね、こっち 4.9 万いいねで500万回表示されてるんですけど、この方、こいつらのせいで立憲民主党が転びで、勘違いして滅びたのは笑いが止まらないぜというですね。はい。つまり立憲中道の候補者は反応がいいのにと言ってた正体はこれだったのかという。いや、街頭の反応がいいのに、まあ負けてしまったよっていう風に言ってる方が多かったんで、つまりそれはだから公明党さんとか、その連合とかで創価学会系の応援が多かったということで、中国の工作は関係ないでしょっていうまあ話だと思うんですけどね。いやでもこれがなんかやっぱ普通の見方みたいになってしまってるのはちょっと危機感を覚えますね。3000件のアカウントでその日本の世論を全部操作できたら苦労しないんですけど、まあ今後はねなんかこういう話になってしまうんじゃないかという恐れがあります。はい。ママ戦争を止めてくるはね、党派を超えて広がったのはやっぱすごいと思うし、だからこそ右寄りの人がムカついて怒ったりしたわけですよね。そう、確かにね、そう、フェミニズムとしてはちょっと気になるところがあったし、なんだでしょうね、公明党の人たちが作ったのが、広めたのかなという気はしましたね。憲法改正には必ず国民投票必要なので、最終的には国民の判断にかかってますし、仮に衆院参両院で改憲発議が行われたとしたら、それをまた彼らに票を与えた国民の意思ではあるのは間違いないです。それはそれだそうですね。はい。だから国民投票でね、もちろんね、否決されたつうか、可決されちゃったらね、そりゃね、我々だって従うしかないし、なんですけどね。ただね、まあ今、知られているように 20% か 30% ぐらいしか自民党に投票してる人っていないんですよ。まあ投票率自体が低いですからね。その中でね、やっぱり改憲発動されて、まあ改憲が有効投票がだから有効投票率も決められてないので、国民投票が例えばまあ極端な話2割ぐらいの人しか投票に行かなくて全員改憲賛成っていう風に、投票してもまあ OK っていうことになっちゃうわけじゃないですか。だからやっぱり改憲に関するですね、国民の関心を高める、必ず、投票には行ってもらうっていうような、ことが今後は必要になるかなとは思いますよね。そういうアカウントがあったとしても CG 動画の方が圧倒的だったイメージなので、そちら側の工作を調べられないのかって、いや、読売新聞は絶対そっちの工作は調べる気ないでしょ。はい。中途は実際結構得票高かったのってことはやってもおかしくない。いや、全くそうですよ。だってね、まあ、よく、それが批判もされましたけども、組織的に応援してるわけですから、実際ね、応援してとかいうか、まあ、演説に集合してくれた方は結構いたからね。はい。やっぱりね、ちょっとそれがね、不動票を取れてないということでね、そこは勘違いしてしまったのかなという気はするんですけど、でもね、今やっぱりネット広告の規制とか全くないのでですね、国民投票をしても歪められた結果になってしまうのではないかという恐れがありますよね。はい。むしろ中国は自民党が勝って高市政権が続く方がありがたいのではないか。いや、それなんだよな。むしろさ、高市さんが勝った方が良くないですか、彼ら的には。だってレアアースの規制をやめる必要がないわけでしょ。日本を追い詰められますよね。だから私が習近平だったら、やっぱり分かりやすく敵対できる人の方が、圧力かけやすいからいいっていう考えもあるよな、というふうに思いますよね。はい。そうですね。ロシア、中国、アメリカは絶対工作やってますよね。はい。それは間違いないと思います。もちろんね、中ロはね、仮想敵国であるわけですから、それは私も非常に問題だと思いますよ。問題なんだけど、だったらやっぱり全ての、工作を潰せよっていう話ではないですかね。海外からのボットが日本の選挙に介入している証拠がずーっと出てきているのになぜ自民党政権は選挙中の SNS の情報発散に法的規制をかけないで放置しておくままにしていくのかという話である。日本の安全保障と民主主義への実際の脅威はやれるのに法規制もしない自民党政権であろうというですね。なぜ中道寄りの人から共産党までまんべんなく今叩かれてるかっていう話なんですけど、叩いてる側の人がやっぱりもちろん工作とかもあるかもしれないですけど、弱者や少数者を叩きのめすのが好きっていうメンタルの人が多いと思うんですね。こういう SNS でめちゃくちゃなこと書いてる人たちっていうのは。で、これはね、やっぱ権威主義ですから、それに関してはですね、民主主義者としてやっぱ反対しなきゃいけないと思うんですよ。でもちろん権威主義者といってもグラデーションがありますし、自分は民主主義者だと思ってる人が多数だと思うので、説得すればね、考え直してくれる希望は捨てるべきではないと思いますし、対話は大事だと思います。でもね、なんか公明党さんとか共産党さんは、いや、申し訳ないけど、プライドつせて大同団結しないと勝てないのではないかとちょっと思ってますね。ちょっと後でも言いますけど、はい。
LF100 さん、ここからです。来ていただいてありがとうございます。そうですね。まあ CIA の工作は相変わらず続いてるでしょうし、国民投票の最低投票率が決まってないとか、ネット規制とかいろいろ不備があるので、そこら辺は気になりますよね。正しく国民の意思を反映するのがね、やっぱりかなり難しい状況に今、まあね、海外からのボットが入ってたら、それはどうにもならないよね。そう。でも本当ね、高市さんはずっとね、マイノリティ排除みたいなことやってるのは本当にまずいですし、まあやっぱり弱者や少数派を叩きのめしたい人たちが調子に乗ってるので、それだけでもなんとかしてほしいですよね。はい。ですね。そう、そのためにスパイ防止法論法というのが、なるほど。これでスパイ防止法を作るっていうことですか。確かにそっちに持っていかれると、それはそれで厳しいな。なんかね、いや、スパイ防止を作っても、だって別にロシア、中国のボットは止められないんじゃないですか。そういう法律じゃないよねっていう。はい。ですね。まあそうですね、中東情勢に無関心な人は本当に問題あると思いますし、リベラル派の人はね、やっぱり関心もっと持ってほしいですね。ウクライナのことにも、パレスチナのことにも。はい。そう、スパイ防止法では CIA は除外。除外するんだ。で、まあ、こちらもね、中東といえばということで、話題になってる件ですけど、改めてちょっと取り上げたいんですけど、戦闘中の国への武器輸出、自民党特段の事情で容認方針ということで、武器輸出の拡大をめぐり、自民党は20日の党安全保障調査会の全体会合で武器輸出を制限する防衛装備移転原則の運用方針を見直し、まあ、非殺傷武器に限るという5類型を撤廃すると。で、国際共同開発品の第三国移転を容認するなどを盛り込んだ党提言の素案を了承した上、まあこれしかもですね、有料部分なんでちゃんと書いてないんですけど、閣議決定なしで、NSC っていうその防衛会合だけで決められるみたいなことを、まあこの前ネタリヤフと握手してきた小野寺一郎さんは言っとるわけですよ。いや、それはないだろっていう話ですよね。私はてっきりウクライナに提供するって言ったら、まあ正直反対できないから、そういう話なのかと思ってたら違うんですよ。紛争国には特段の事情がない限りは、提供できないっていう条件付きで、いや、どこに売るんだよっていう話じゃないですか。まあしかもね、閣議決定なしで売れるようにしてしまうという、いや、これをちょっと自民党の一存で決めてしまっていいのかという変更をするという話が出ております。これは単なる装備輸出の話ではありません。日本が武器供給国となり戦争のサプライチェーンに組み込まれ、抑止から関与へ一段進む後戻りできない分岐点でしょう。これを大多数の国民が望んでいるのでしょうかと。まあ実際アンケートちゃんと取ってないのでわからないんですけれども、まあ5割ぐらいの人はね、結構反対してるのではないかというふうに言われてもおります。ウクライナ支持のね、常岡さん、ジャーナリストの方ですが、今回の武器輸出で想定していたのはウクライナですと。ウクライナを侵略しているロシア軍に使いますので、まあ子供が犠牲になることはありえません。ウクライナの子供、親たち、お年寄りの生命を助けることにもつながるでしょう。まあだから、ウクライナに関して武器輸出するなら、常岡さんはね、全面的に、賛成だという話なんですが、問題は日本が過去にビルマ、インドネシア、その他の自国民を殺戮する軍事独裁政権を支援してきた実績があることです。いやですね。まあここをちゃんとねついてるとこがさすが常岡さんだなという話なんですけど、まあインドネシアの話がまた出てくるわけですよね。だからプラボー大統領は危ういんですよ。で彼ってスハルト派で、まあ独裁者のスハルト元大統領の側近なんですよね。だからまあ今のねインドネシアの体制ってかなり民主的にはなったんですけれども、やっぱり軍国主義とか独裁のね色が強い政治をしているというふうに批判されてます。国軍元ナンバー4まで出世した人物であり、東ティモール独立派弾圧への関与の疑いなどでシュハルト氏失脚の直後に軍籍を剥奪されているということで、これ知らなかったんでちょっとびっくりしたんですけれども、まあさっきのねガザのですね治安維持部隊も派遣するといった、プラボー氏なんですけれども、まあ高市さんともねAPEC で仲良くしてる映像がバズったのでみんな覚えてると思うんですが、
だからそういう思想の人だったらね、やっぱ武器輸出を対象にしたらまずいですよね。まあ、東ティモールについてはですね、カンタ・ティモールっていうこれ素晴らしい映画があるので、よかったら見ていただきたいんですが、機会がある人はぜひ、チェックしてみてください。まあ、東ティモールという地域に対してですね、インドネシアが過去に独立を妨害して住民を大量虐殺した疑惑があるんですよ。まあ、ほぼ間違いないと言われてるんですけど、まあ、ただその罪をね、あんまり清算してないんですよね、インドネシアって未だに。はい。だからスハルト政権の時にそういう強硬的なね、姿勢で、まあ、事実上当時インドネシアの市民であった東ティモール人の人たちに対しての殺戮行為を行ったのではないかという疑念が言われてるわけですよね。ただそういった国を公然と日本は支援してたと。まあいう過去があるわけですよね。だから今はもちろんインドネシアはそういうね、激しい武力弾圧とかをしてるわけではないですよ。ないですけど、まあ似たようなねことをね、例えばミャンマーの軍事独裁政権がありますよね。ああいった国に武器輸出なんてするってなると、まあ自国民の住民をね、日本の武器で殺傷するみたいなことになるので、まあとんでもない話ですよね。はい。なので、あくまで海外の紛争とか戦争ばかりが想定されますけど、もちろんそちらもね、大変な問題ですけれども、紛争当事国を避けたとしても、やっぱり内戦に利用されるっていう懸念もあると思いますね。はい。武器を売るなんて国家として堕落していると思います。人の命を奪うことや破壊に使うわけです。そうですね。宮沢喜一さんはね、そんなことをするぐらい日本は落ちぶれてないって、まあ、単価を切ったことで知られてるんですけど、なんかもう時代が遠くなりけりですよね。はい。なかなか見るね、の難しいんですよね。あんまり配信とかしてないのでまあ、でも結構ミニシアターとかでかかっているので、よかったらチェックしてみてください。素晴らしい映画でした。実際は高市よりも右派政権の岸田でも露骨な弱者叩きやヘイト要素がなかったから、レトウ受けは良くなかった。まあ、そうですね。岸田さんが人気なかったらそこもあるかもしれないですね。抑制的でしたからね、彼はね。私好きじゃなかったけど。はい。で、まあ、須賀川さんにもね、結構批判が来ているんですけど、現実問題としてウクライナへの砲弾売却を拒否したスイスは戦争サプライチェーンに入らなかったけど、それで得たのは国際的非難だけですよねと。問題はサプライチェーンに入らないことではなく、どういうサプライチェーンに入るか、それによって何を実現するかじゃないんですかと。だからね、いや、だからウクライナの支援はするって言ってるじゃんって言ってるじゃんって話なんだけど、否定してないやんっていう話なんですけど、まあ、右派のマサさんですね、有名な。国際情勢が大きく変わっていることも防衛目的での装備航空を支持する議論があることは理解してます。侵略を助けるのではなく防衛を支えるサプライチェーンに入るべきだという考え自体を全否定するつもりはありません。ですがそれでもなお殺傷能力のある武器移転を原則容認に転じることには慎重であるべきだと思っています。日本は戦後80年武器を極力売らないという抑制姿勢を通じて軍事を政策手段の通信に置かない国としての信頼と立場を築いてきました。私は多くの紛争当事国をジャーナリストとして取材してきましたが、日本が持つ唯一無二の価値を現場で強く感じてきました。あなた方は戦争から最も遠く離れている国だからこそ信頼できるという、特に中東の方々はね、結構こういうことね、本当にイスラエルのことを考えると恥ずかしいんですけど、未だに言ってくれる人が結構いるわけですよね。よくお花畑などと揶揄されますが、これは決して理想論ではなく、実際に開口上の余地を生んできた現実的資産であると私は思っていますと。だからね、戦後平和主義国家というね、イメージを築き上げるのにかなり多大な犠牲を払ってきたわけじゃないですか、日本って。いや、それを全部なんか丸投げしていいのっていう。だから本当はこれ自民党さんが真剣に議論すべき話じゃないかと思うんですけど。はい。まあなんかね、須賀川さんとかね、常岡さんぐらいしかこういうことを言ってくれないので、まあちょっと困ってしまうわけですよね。はい。いやでも本当最悪の場合イスラエルに輸出されますからね、もうそうなったら終わりですよね。だから中東に関してはね、パレスチナに武器輸出した国を絶対許さないっていう今風になっちゃってるわけですから、日本もそのリストに入るわけですよね。はい。ですね。まあ、岸田さんね、やっぱり広島の件に関してはね、反核平和っていうのはね、建前上だけでも言ってはいましたよね。はい。人の命の奪うための道具を売りさばいて金儲けするほどに日本は落ちぶれていないだろうと。うん。
やはり左派にも右派にも他国の問題に無関心になるあまり倫理観を失っている人は一定数いると思います。日本の隣国でないからそれでいいのか、経済的な利害関係がないのか、それでいいのか、そうですね。そこはやっぱり深く考えなきゃいけないと思いますし、私もだからウクライナ相手だったら別に反対しなかったと思いますよ。さすがになんかウクライナに売れないのにイスラエルに売るかもしれないみたいな話だったらちょっと賛同しかねますよね。はい。っていうことですね。で、まあこれちょっと読まないんですけど、まあ朝日新聞がちょっと非常になんかバチ叩かれている、なんかすごい、結構、突っ込んだ文章を出しておりまして、国に愛されているという癒し、高市旋風とトランプ現象の共通点ということで、まあ大沢正知さんなんですが、人々が見捨てられているとの不満を抱く人々に高市首相が癒しを与え支持を集めたという分析がありました。それはまあ米国でのトランプ現象にも似ているだろうと。国は自分たちを愛しているのかというと、中国など家の外側に対しては攻撃的に振る舞う一方で、日本国という家の内側の人たちには保護者のように振る舞う。その結果、私たちは守られているというふうに思わせてくれると。まあ確かにこれ、まあ人気の一角でしかないとは思うんですけど、こういう見方はありだと思います。で、補足的な事項として、まあ高市さん支持者の一人はね、そんなこと思ったこともないわって結構反論されてるんですけど、小熊英二は、国家は手に取ることもできず、目に見えることもない創造の共同体であり、具体的に接触できないからこそ、公共性や共同性の願望を託せる幻想の場として特権的な位置を確保していたと指摘している。国に愛されているとか、癒しを与えられているとかいう感覚もここから生じるのではないか。国家空っぽなゆえに批判者からは単なる機関に過ぎないだとか虚構であると論難される。一方で国家は空っぽであるがゆえに様々な想像の余地がある。権力者から国家はあなたを愛しているというイメージが流布されれば、国民はそれに従って自分を愛してくれる国家をイメージするだろう。また国家が、自発的に国民に癒されることを求めるケースもあるだろう。いずれにせよ国家なんて虚構じゃないかとカッパするだけでは不十分である。重要なのは民衆の情動や願望、想像力を動員しながら虚構を維持しようとするメカニズムを捉えることであるということで、さすが小熊英二先生だっていう感じなんですけど、まあだから国家的イメージの話ではあるわけですよね。武器輸出の賛否にせよ、まあこの高市さんに対する支持するしないにせよ、やっぱりね、国家主義的なイメージっていうのを良くも悪くも利用している人だと思うので、だけど、日本がそういう強い国になったとか、その経済的に上向きになりたいから、いろいろ輸出とかもですね、制限を解除すべきではないかという議論をするのと同時に、他国もね、やっぱり日本っていう国をイメージで捉えてる面があるわけじゃないですか。だから、そう考えると、やっぱり武器輸出をするとね、それだけイメージが、国のイメージってイスラエルのように悪くなるわけですから、その両面を考えてね、なんでしょうね、他国からのイメージの悪化っていうのも考えて議論しなきゃいけないことじゃないかなというふうに思いますね。うん。で、GDP の上昇は見込めないから防衛費増額を期待する向きを最近見かける。そうですね。やっぱりね、経済を浮揚させたいっていう欲望が見えると思いますけど、それはやっぱり武器輸出でやっちゃいけないと思いますよね。武器輸出死の承認被害の難癖といえば、霊障漫画家も話題になってますね。まあなんか霊障したりほんとするのやめてほしいですね。議論が壊れますからね。はい。イスラエルの場合はやっぱり国全体の問題ですよ。だってもちろんネタニヤフは一義的には悪いです。ネタニヤフ長書とかの映画見るとね、あれ面白いので、よかったら興味あったらぜひ見てほしいんですけど、イスラエルのリベラル派とか、保守派の人たちの考えっていうのはわかるんですよ。だから極右の連中が悪いから切ってしまえば、イスラエルはね、多少まともになるっていう風な考えなんですけど、外から見てると、パレスチナ人への弾圧ってあんまりネタニヤフと関係なく動いてる面もね、ネタニヤフ長書を見ると分かっちゃうんですよね。なのでネタニヤフ長書は賛否両論なんですけれども、私はあれを見て、だからやっぱりイスラエルのそこにある結構根深いやっぱり問題な、人種差別の問題なんだなというのが分かりました。興味ある人は見てみてください。岸田政権下で自民党でトランスヘイト勉強会を何度も開いた末に、過度理解増進法や女性を守る儀礼を作ったので、私は抑制的であった印象は全くなかったです。でもそうですね。結局入管法解約したのも岸田ですからね。だから散々批判したんですけど、ほんと少数派の人たちいじめるのやめてほしいですね。はい。
空っぽなほど優越増えるからね。実際は日本から中国で買った材料がないと武器も作れないんですけどね。アルミさん、このカラスです。他国戦争に加担しないももちろん大切ですが、仮想敵国にされたとみなした国から輸出規制されるのは重大な問題だと思います。そうですね。はい。国だけではなく誰かから愛されることに幸せを感じるのは普通だと思いますが、その心理を巧みに利用してかつて国民から独立性を奪い国家社会主義体制を作ってしまった人がいましたね。はい。イスラエルは建国以来パレスチナの民族浄化しか考えてません。仮想敵国宣言したら軍用品の輸出規制されて当然といえば当然ですね。ということで、先にこの話するか。はい。この防衛のですね、話に規制をかける人間はいないのかということで、日本の防衛20社に輸出規制、中国が、三菱重工や川崎重工へ規制をかけるそうです。中国商務省が今日ですね、三菱重工業が川崎重工業の子会社など日本の20の防衛関連企業団体を輸出規制リストに掲載したと発表しました。軍民両用品目の輸出を禁止するとし即日適用、進行中の輸出についても直ちに停止するよう求めましたということで、いやまた先手打たれてんじゃん、ダメやんっていう話ですね。いや、私はね、もちろん軍事輸出に基本反対ですけれども、速攻この動きがバレてですね、中国様から日本の再軍事化と核保有の企てを阻止することで完全に正当で合法な行為であると。いや正当性はともかくとして、それはね、中国にこれだけ喧嘩売ったらやられるよねってこの展開予想できなかったんでしょうか。いや、勘弁してよという感じですけど、三菱重工や川崎重工はね、自業自得だとして、当然自業自得ですよ。自業自得だとしても、他の子会社とかですね、勤めてる人とか、だから中国と取引してる人たち、みんな苦しむわけですよね。どうするんですかね、マジで。で、さらにインフレ円安が進みかねないわけじゃないですか。はい。ツッキーさん、コンカラスです。来ていただいてありがとうございます。これでね、爆笑しているとね、またね、中国のスパイって言われるんでしょうけどね、さっきのね、シオリストの人とかからもうだから何でもかんでも中国のスパイで片付けるのやめてくださいよって話ですね。いや、孔明レベルの実力差があるわっていう。でも別に孔明じゃなくてもね、これぐらいもすぐ思いつくと思いますけどね。わかりやすすぎるでしょ。日本の弱点が分かりやすすぎるっていう問題ですからね。ということでですね、高市政権にみんなが期待してるのは何かというと、改憲でも武器輸出でもありません。物価対策です。72%、毎日新聞世論調査ということで、毎日新聞が世論調査を実施したんですが、高市政権に優先して進めてほしい政策を複数回答で尋ねたら、物価対策 72%、景気対策 48%、社会保障政策 45%、外交安全保障 34%、100歩譲って外交安全保障の問題に武器輸出は入るかもしれないですけど、それでも4番目ですよ。はい。憲法改正については、はい、12% ですね。他の、だから、政治と金 26%、少子化対策 22%、農業政策 16%、教育問題 13% に次いで、憲法改正は最も低い 9% でし、9位でしたと。これ毎日新聞の調査なんで偏りもあると思いますけれども、これぐらいだろうなと思います。はい。そもそもね、高市政権になんで政治と金を期待するんですかって政治と金はどうでもいいから高市政権に投票したんじゃないのって私はちょっと思うんですけれども、気持ちはわかるというか、とにかくね、高市さんを支持している人たちもとにかく物価と景気をなんとかしてくれと、あと社会保障と中国をなんとかしてくれという、期待を込めてですね、投票してるわけですよね。だけど、無理ではっていう、感じになってますよね。なので、食品消費税ゼロを議論する国民会議というのは、国民会議っていうのは、だから、勝手に、マスコミは報じないでほしいんですけど、設置に暗雲ということで、そもそも国民会議ではない。共産党さんとね、参政党、参政党は私も大嫌いですが、ファシスト政党だと思ってますけれども、排除するっていう、最初からね、消費減税は 0% にすべきだっていう主張なので、あと、令和新選組さんと
とかも、排除されてるっていうことなんですよね。で、中道改革連合も乗り切れないと、いうことでですね、なので国民会議で結局消費減税決められないから、また野党のせいにするのではないかという話になってまして、そうなると、何も前に進まないわけですよね。物価対策もしないし、景気対策もしないというような、話になるんじゃないかと思いますけど、そうなるとでも支持率もっと下がるんじゃないですかね。どうなんでしょうかね。はい。ですね。どうなんでしょうね。対抗措置として、そりゃね、半導体とかのね、輸出は中国相手の輸出とか一部もう止めてると思いますけれどもね。でも中国的には別にどうでもいいのではないですかね。経済規模がやっぱり大きいですからね。工作員みたいなことは本当言わないでほしいですね。それはレッテルですからね。日本製の自動車やパソコンでも中身の多くは中国製です。多席というか転換を対外にしてほしい。消費減税は全然やる気なさそうですよね。いやでも中東さんばっくれていいんじゃないですかね、この感じだったら。はい。だから憲法改正の優先度も低いし、共産党さんがね、4人しか今、その議席なくなっちゃったんですけど、無理やり憲法改正会議の方に、いや、素晴らしいと思うんですけど、ねじ込んだらしいので、一人、誰だったかなすいません、ちょっと忘れちゃったんだけど、多分ですね、いろいろ言えることは野党ができることは結構あるんじゃないかと思います。少数になっちゃいましたけどね。はい。そもそも給付付き芸学控除までの時間稼ぎをするための消費減税だから国民会議がこうなったのでは。それはあるでしょうね。給付付き税額控除ももともとね、中道をもとに立憲が言ってたことですけど、それを実現するためにっていうんだったら、まだね、次元付きでやるっていうならね、別にやってもいいような気もするんですけどね。はい。で、ただ日本円の下がりが止まらないので、ベッセントさんが救ったのではないかという報道が出ているので、最後に紹介したいのですが、1月のレートチェックは米財務長官が主導した協調介入も一時視野ということで、1月の円下落時に当局が行ったレートチェックについて複数の米政府高官が日本側の要請ではなくベッセント財務長官が主導したことを明らかにした。日本側の政治空白で市場が不安定になり世界の通貨債券市場に波及するのを恐れたためであると、いうことで、やっぱりベッセントがやってたんだという話なんですけど、さっきのねダボス会議の話なんですが、1月下旬のダボス会議の場でですね、高市首相はこのままではトラスになるかメインになってしまうんではないかという発言をしたという報じられてます。日経新聞の論説主幹が2月23日付記事で、ベッセントが1月下旬のダボスの非公式会談で片山さつき財務大臣にそう語ったことを紹介していました。オフレコ上等を目立たないように記事にしたのでしょうが、ベッセントの本心が分かりますということで、レートチェックって何のことだか分かんない人もいらっしゃると思うので、一応簡単に説明すると、要はですね、アメリカ当局側から、金利がですね、こんな感じで大丈夫なのかということで、各銀行とかで、に紹介を取るっていうような行為です。ね、これをやると、やっぱりね、市場側としては、財政対策する気があるんだっていうメッセージになるので、それなりにですね、円安とかので、急速な下落みたいなのをですね、抑制できるんですよね。はい。今の相場はどれぐらいかっていうふうに紹介することで、介入の前触れだということで、解釈されやすいということになります。で、協調介入っていうのは、日本とね、アメリカ、今回の場合ですけれども、足並み揃えて為替市場で売買するっていうことで、そうすればですね、円安とかがですね、急速に進むっていうことはある程度抑えられるっていうことなんですよね。でもこうなると本当に高市さんってすごいベッセントさんにものすごい恩義があることになってしまうのでいやー、ちょっとこれからの先行きが本当不安ですね。だからトランプさんがだいぶ支持率落ち込んできてようなことになっても、結局アメリカに逆らえないネタがまた一つ増えてしまったのではないかと思いますし、こういう感じでやられるとやっぱり消費減税ね、ベッセントが消費減税なんてとんでもないからお前やるなって言ったらメインにトラスになってもいいのかみたいなことを、リズ・トラスってイギリスの経済を崩壊させそうになって減税を主張してたんですけども、あっという間にね3ヶ月ぐらいでクビになってしまった首相なんですけど、お前トラスになってもいいのかこの野郎みたいなこと言われたらですね、さすがの高市さんもねやらないんじゃないかという気がします。
はい、なのでですね、まあ、高市政権に最もやってほしい政策は、消費減税だけども、多分やらないんじゃないかなという話でございました。はい。ですね。まあ、共産党さんはこのまま衰退していったら本当にね、まずいので、なんとかしてほしいとは、そこは支持者としても思います。ですね。国民会議って国会は唯一の立法機関ではなかったのかっていうね。だからそもそも立法機関みたいなこう立て付けで報じないでくださいよって、それ間違ってるからって自民党が勝手に言ってるだけでしょっていうか、まあ自民党とか、その、まあ一部のね、国民民主党とか維新とかのグループっていうわけですよね。はい。ですね。支持率だけ異様に高いですね。で、やっぱり反対派はいないとね、やっぱり健全な国会運営自体ができないと思いますからね、そういう意味でもやっぱ国民会議みたいなのを作っちゃうのは良くないと思います。はい。ということで、高市政権の話でございました。まあ本当に先行き不安でしかないんですが、最後、まあ、リベラル派の、ですね、だいぶ時間遅くなってしまったんですけども、リベラル派の、敗北の総括、改めてと、再生についてちょっと話して終わりにしたいと思いますので、ちょっとお水飲ませてください。はい、失礼いたしました。まあ、ただですね、まあ、リベラルというか、中道改革連合さは本当にもう、このまままずいというのではないかという、そうですね、リベラルが負けたというより中道さんが負けたんですけど、最後にちょっとその話をして復活できるのかという、ちょっと議論をしようと思います。自民党圧勝を生み出したのは高市人気でも小選挙区制でもないと、ちょっと私もね、以前の配信ではちょっと予断めいてるというか、やっぱり高市さんの人気が凄まじかったことで、中道に本来入るべき票が全部高市さんの方に流れたっていうのをデータ的に明らかになってたので、まあ、不動票の人とかね、ネオリベ寄りの思想の人とかっていうのがみんな高市さんのね、女性政治家というイメージにやられて、そっちに高市旋風で流れちゃったんではないかっていうような話をしたと思います。まあそれある意味ね、菅原作さんっていう方のこの方データ分析して実際そういう話なのかっていうことを分析されてるんですけど、ある意味正しいんですよ。中道に本来入るべき票がね、自民党とか国民民に流れたっていうのは事実なんで、それは否定されてるわけじゃないんですけど、得票率とかで考えると、あんまり岸田政権とかと人気大差ないんですね。岸田政権、当時も結構覚えてる方いると思うんですけど、2021年の、まあ、要は野党共闘敗北と言われた時に、1991万票もの得票を集めて、得票率 34.7% だったんですよ。だからやっぱり岸田強いと。まあ、リベラル派寄りのね、自民党としてはね、人ということで、まあ、そこで、当時枝野立憲が争点を失ったっていうところもあって、まあ、得票率でですね、圧倒して、まあ、岸田勝ったわけなんですけど、まあ、その後はね、どんどん人気がだだ下がりしていきましたけど、でもそれと比べてもね、2% ぐらいしか上がってないんですよ。確かに、高市さんの2100万票すごいですよ。すごいけど、得票率全体の割合等で考えると野党が増えてるから、まあ、要は、そんなに自民党がめちゃくちゃ強くなってパワーアップして高市旋風だという風になったわけではないと。確かに衆議院の議席獲得数は戦後最大になりましたけれども、それはまあいわゆる小選挙区マジックというやつであって、まあ、なんでこんなにね、高市さんがね議席を取れたのかっていうと、要は中道が弱すぎたからであると。まあ対抗馬であるね、中道が勝手に自滅してですね、まあ票の得票率でこれ有料というかね、登録してじゃないと読めない部分なんで、ここでは出せないんですけど、10% ぐらいですね、得票率が下落してるそうなんですよ。だから、高市さんは 2% アップしただけなのに、高市さんが 2% アップしたら、勝手に中道がですね、10% ダウン、グレードダウンして、まあ壊滅したというで、血も涙もないちょっとデータが出ております。はい。
まあそうですね。ニサはまあもちろんやっていいと思いますけど、投資だとね、やっぱりお金がある人が有利になってしまいますからね。そういう意味でもやっぱり格差が拡大してるっていう局面になってるのかなと思いますね。はい。ゴム体なんていうね。まあただ一応フォローしてる方もいたんでちょっと読んでいきたいんですけど、比例票がおおむね政党支持票に近いと見ることには賛成いたしますが、各投票数に各党の支持率をかけた数字を各党公約票として、すりますと、獲得不動票を加えた数字がだいたい 21.5% となり、これは中道の小選挙区獲得数とほぼ一致します。自民党は総不動票1500万のうちのなんと1100万もの方々に小選挙区で自民党候補者の名前を書かせて、いるということになりますと。まあこれが高市旋風と呼ばれたわけですけど、それを主に野党第一党であった当時立憲に注目しますと、立憲の2024年の比例票は1156万で、今回の、去年の参院選の比例票は740万、今回の比例票は中道比例票から公明を少なめに450万として除くと600万程度です。これが本来の立憲コア票と見るべきで、減ったのはもともと無投票だったというふうに見るべきでしょうと。これら方々は大半が小選挙区で自民党候補者の名前を書かれたということで、この方は勤労者無党派層というべき社会人が多く、小選挙にあたっては政府通信網のように野党か政権一党か、どっちかのね、まあ選べという、選択でもって、まあみんな中道さんじゃなくて自民党側を選んでしまったと。まあいうことなんですね。だからイデオロギー的にほとんどノンポリに近い、まあその時の気分とかで結構投票先を選んじゃうタイプの不動票、いわゆる本当の不動票の人たちですね。はい。そうなんですよね。私みたいな、だからゴリゴリの左翼は共産党さんの候補者さんがいない場合は特にそうだと思いますけど、戦略的投票で中道に入れてるんですよ。だから多分ね、左派の票はね、まあ悔しい話だけど、まあそもそも左派少ないから大して減ってないんですよ。だから何が減ったかというと、もともと立憲民主党に期待して入れていた、いわゆる自民党批判票みたいな人たちですねがごっそりいなくなったんで、まあ負けに負けましたということですね。で、まあその原因の一つはやっぱり空中戦でボロ負けしてたことですよね。で、私好きじゃない人ですが、米山隆一先生が、まあね、なぜ負けたのかという分析をして、まあ、ヤフーで盛大に叩かれてるんですけど、でも内容的にはですね、大体正しいと思います。この人のやっぱり自己分析とかすごいなと思うんですけど、隕石辞任した野田佳彦代表は自民党にガチンコ勝負で負けたという実感がないとかね、これふざけたこと言ってんですよ、野田さんは。もうほんと正直野田さんダメだなと思ったんですけど、まあ、米山さんも野田さんを激しく批判してまして、何言ってんですかあんたって、現代の選挙戦では空気が重要なんですよと、対応策が必要であることを再三再四宣言したのにスルーしたのは野田さんでしょうが、今般の決断実行も空気を頼りにあまりに軽視してたと思いますし、中道が敗北したのは必然ですと。まあそこまで断言されてるわけですね。当たり前だとは思いますけど、まあ、立憲民主党としてはだからこれもね、割と右寄りの人だと私米山さん認識してたんで、まあ自分も真ん中だって言ってるんですけど、ちょっと意外なんですけど、真ん中から左寄りまでっていう立ち位置に存在の意義があったんですよと。それを執行部が左にいるから俺たちはダメなんだ、真ん中に行けば支持は増えるという態度を打ち出し、自己否定してしまったのでコアなファンも一定数離れたんじゃないかと思います。私も自分も真ん中だと思いまして、真ん中の人が多いのはいいですが、真ん中プラス何かでなければ方向性がないでしょうが、真ん中プラス右の立ち位置に自民党や国民民主党がいる中で、俺たちはど真ん中なんですと言ったって難しいでしょっていうですねいや、米山さんちゃんと分かってるじゃんってですね、なんでこの記事叩かれてんだろうって、まあ米山さんのイメージが悪いからだと思うんですけど、米山さんもね、だからまあ雪かきの動画とかが拡散されてネガティブキャンペーンを張られまくった一人なわけですよね。だからそういう空中戦で完全に敗北してんのに無党派層が取れるわけないんですよ、ね、取れるわけないのになんとかなるんだって、公明党と立憲民主党の組織票でなんとかなるんだみたいなことで突っ込んでったら、まああえなく壊滅してしまったということでですね、まあだから私が空中戦をやると言ってるのにね、野田さんは騎馬将軍だから騎馬戦を言って勝てればいいんだみたいなこと言って言うこと聞かないっていうような話を後半でされてるんですけど、面白いのでよかったら全部読んでみてください。いや、そうデマにね反応するなみたいな指示もね野田さんしてたらしいんですよ。ドン引きですよね。いや、
反論しなきゃダメだったでしょって。だから米山さんもそうだし、安住さんもそうだけど、ネガキャンされたじゃないですか。だから YouTube とか SNS でぶったたかれて、ネガキャンの対象になったわけですから、やっぱりね、誹謗中傷的なことを言うやつは、右だろうが左だろうが悪人なんだから、ね、お前、あんまり言うんだったら訴訟するぞって言わなきゃダメだったと思うんですよ。それは全く検閲でも何でもないですからね。はい。だからね、やっぱりその辺のことを野田さんはまるで分かってないんだなってちょっとほんと感じですよね。はい。そう、だからそう、イメージ戦略大事ですよ。それが本質にあるのは良くないですけど、イメージが悪い人たちの言葉はやっぱり聞かれないじゃないですか。しかも中道っていう新しい看板を立ててやったのにイメージが悪かったもんだからもうダメですよね。そう。米山さんの分析正しいですよ。なんかね、多席みたいなことヤフコメの人たち言ってるんですけど、とんでもないですよ。ちゃんと自分の悪い点を分析できてると思います。はい。で、まあ、それに感じてですね、リベラルの敗北は止まらない真の希望とはということで、フェミニストのナンシー・フレイザーさん、以前にも紹介した方なんですけれども、先日来日されまして、インタビューに答えました。まあ、彼女はもちろんアメリカ人なんで、アメリカ米民主党の批判を主に行ってるわけですけど、まあよくいる話としてアメリカの労働者たちが、まあ、民主党に対してそっぽを向いたという話をされてます。で、なんでなのかっていう話なんですけど、まあ、多様性を掲げた民主党のリベラルな政治を拒否したと。まあ、ここだけ読むとね、ってなんかハンポリコレみたいなことを浅いこと言ってんのっていう風にちょっと思われるんですけど、ナンシー・フレイザーさんガチのフェミニストなんで全くそんなことはありません。まあ、読めばわかると思うんですけれども、要は格差を放置してたっていうことですよね。オバマ政権は典型的にそうでした。2008年の発足同時期、金融危機によって生活の基盤が破壊され、多くの労働者が職や家を失いました。しかし、オバマ政権はウォール街の救済を優先し、被害を受けた人々にほとんど何もしませんでした。また工場が海外移転し、労働組合は攻撃され、サービス労働は不安定化し、賃金が低すぎ、人々は生活のために借金をしなければならず、消費者債務も膨らんでいきました。そこで民主党は経済だけではなく、人々の所属意識による尊厳や評価に関わる表人の政治の側面において、フェミニズムや反レイシズムなどの進歩的な社会運動の潮流を、まあこれ上目っ面だけ乗り込んだっていうことなんですよね。だからフレイザーさんは、LGBTQ の権利であるとかフェミニズムっていうことをね、嫌われてもガンガン言っている活動家の人なんですけれども、そういうところをね、やっぱり上っ面だけ、取ってしまったので、全くまあ実態が伴わないということでですね、1% のための多様性というイメージにうんざりして嫌われてしまったのであるというですね。だからまあ非常にこれ分かりやすい話だと思います。まあもちろんね、私はそのフェミニズム寄りの考えの人間なので、LGBTQ の人たちに対するヘイトとかにはね、完全に反対ですけれども、ただなんでこんなにイメージが悪いのかっていうと、まあ要は彼らがやってるのは進歩的新自由主義であると。規制緩和、金融化、上層への富の集中など新自由主義的な経済政策とフェミニズム、反レイシズム、環境保護、LGBTQ+ の権利といったリベラルな承認の政治が結びついた体制のことであると。新自由主義的な経済政策に正当性の外観を与え開放的なオーラを放った。しかし彼らはその裏で不平等の再生産を進めていたのであり、まあだからですね、結局労働者の人たちが新自由主義のですね、非常に経済格差の拡大であるとか差別的なシステム自体に抗議するっていう機会を失ったわけですね。まあだからといって、共和党も経済政策ではやっぱり民主党と変わらないわけですよね。で、白人ナショナリズムやキリスト教保守主義、過不調的価値観を軸にした承認の政治を、まあリベラリズムの代わりに展開したと。私はそれを反動的な新自由主義と呼んでいますということで、民主党と異なっていたのは反動か、まあ解放進歩主義かっていうね、その上っ面だけが違うのであって、どっちも新自由主義であって、経済政策に関してはね、全く平等性を否定するっていうことでは共通してるっていうことですよね。だからやっぱりね、そんなこと言ってたら勝てるわけないですよ。で、まあ、豆谷さんの話はちょっと有料部分で読めないんですけど、多様性による分断をするのではなく、多様な労働者階級の連合を組まなければならないし、階級と多様性を結合させた街に住み続ける権利っていうのを、まあ、豆谷さんはね、特にニューヨーク市長のね、彼は言ってることですけれども、だから基本的人権の話に立ち返ってね、やっぱり訴えていかないと負けるいますよというような話をされてます。はい。
ですね。あ、パーパーピーさん、コンカラスです。右寄り政党てんこ盛りながらにその真ん中に行くなら左に寄らないとダメじゃないですかと。いや、でも米山さんは結局左の方に取り入れなさいということを言ってますよ。だから左から右、いや左から真ん中ぐらいのね、政党であるべきだったのになぜか真ん中って言っちゃったから、まあこういうね、新自由主義的なね、やっぱりイメージを持たれてしまったんじゃないかっていう話ですよね。いやでも安住淳さんが森下さんに負けたら本当にね、イメージって恐ろしいですよね。はい。ね、野田さんはでっかくに自民党の議員を潰しに行ってますね。むしろデマ流される前提で事前に動いてくれよっていう。はい。そうですね。オランダではですね、中道左派の政党が政権を奪還しました。彼は、だから労働者の政策を打ち出して、で、自身もね、同性愛者、ゲイの当事者なんですよね。ね、精神なイメージで勝ったわけですけど、だからやっぱりそうじゃないと勝てないっすよ。はい。自民党が極右から中道まで取り揃えた保守のデパートであるに対してリベラル層にそういう総合商社的な政党はない。まあそうですね。だから中道も本当はそういう風になりたかったんでしょうけどね。でもやっぱりそれだったら真ん中より左でないとね、国民民主党との差は打ち出せないし、ネオリベだっていう風に思われちゃうのでダメだと思いますね。はい。やっぱり真ん中はぬるい、左翼にやろうって吉野さん聞いてますかって。いや、ほんと吉野さんには考え直してほしい。彼女が味方になってくれないと、やっぱりちょっと今後厳しいですよね。中道改革連合結成を主導したのは野田義彦代表ら立憲民主党の保守派ないし右寄りの人たちだったはずである。中道改革連合の壊滅的敗北をもってリベラルの敗北や左派の敗北とする言説には賛成できません。中道改革連合の壊滅的敗北という現実を否認しているだけじゃないですかというですね。まあこれが一番厳しい言い方だったんですけど、この人、まあ無党派になっちゃった人なんですけど、おそらくね、もともと立憲の支持者だった人だと思われます。だから、別にだからなんでしょう、フェミニズムとか打ち出さなかったから負けたというわけではないんですよ。だからそこを気をつけなきゃいけないと思うんですけど、やっぱり新自由主義に対するで反対、左派寄りの反対ね、もうちょっと再分配をやらなきゃダメじゃないかみたいなことを言ったとしても、あんまり伝わらなかったから、まあ負けちゃったということですよね。はい。あと、まあ別の見方として、高市さんがやっぱりリベラルっていう風に見られてるっていうのは、フェミニストの菊池夏乃さんですけど、あると思います。選挙結果をリベラルのおごりに求める論が多いが、私はそうじゃなくて、高市さんがリベラルに見えただけだと思います。そのリベラルっぽさは女性だからというだけだし、リベラルじゃなくてネオリベだし、そもそもその2つが一緒になってるし、この社会が問題であると。まあ、ひどい人って言ったらあれだけど、あんまり考えてない方だと、もうフェミニストだと高市さんのことを思ってる人いるじゃないですか。彼女フェミニストだよねってかっこいいよねみたいなさ。だからフェミニスト寄りの人なのに高市さんに投票するという意味不明なまあ投票行動の人が結構いるわけですけど、やっぱりそこもイメージの問題ですよね。いや、見た目がフェミニストっぽいからって言ってるフェミニストじゃねえからってアンチフェミニストだからっていう。まあその辺のことをやっぱりちゃんとね、中道とかね、他の政党の人たちが伝えられなかったっていうのが、まあ今回選挙戦自体が短すぎて、まあ高市さんの作戦勝ちだとは思うんですけども、やっぱりそこの問題なのかなと思いますね。そう、ジャパンファンドみたいなのも良くなかったですよね。ネオリベっぽいですよね、あれもね。まあそこを検討されるあれもなく、なんか負けちゃったわけですけど、はい。そう、たむともさんのね、ストリートインタビューでもそんなこと言われてましたよね。そう、フェミニストじゃないか。確かに見た目フェミニストっぽいけど、フェミニストじゃないですから、見た目で決めないでください。っていう話ですね。で、落選した中道の枝野さんがすげえ叩かれてて、これは何なのかというと、まあ政治献金は本当にありがたいのですが、非議員となるとそれだけでは食べていけません。私的な収入となる講演料をいただけることに感謝しますという、なんか普通なコメントを書いただけですげえぶったたかれているんですけど、そんなに金が欲しいのかみたいなことを言われてるんですが、確かにその立憲として政治資金というか、まあ政党助成金はもらってますよ。だけど、それを使えないんですよ。で、自民党議員だと落選前のポジションにもよるけど、自民党幹部とコネクションのある大学が客員教授のポストを用意してくれたりすると、宗教団体が浪人中のバックアップをしてくれたりもする。そういうのがないのは、まあ自民党に比べたら清廉でしょうというですね。
まあこの方擁護してくれてるんですけど、まあ清廉と言ったらまあ聞こえいいですけど、要は金がなさすぎるのでやっぱりそこも大きな問題ですよね。だから労働組合からのバックアップとかも含めて、まあ労働組合自体もやっぱり弱体化してるからね、やっぱりそこも危機だと思うんですけれども、もっとないとやっぱり厳しい、全体的に厳しいよねという話だなというふうに思いますね。ドイツだと今若干 AFD に押され気味なもの、文字通り社会民主党が確固たる国政政党として存在していまして、共産主義とか科学的社会主義じゃなくても、修正資本主義とか社民主義を掲げる政党が伸びるといい。いや、ほんとそうですよ。はい。だからもっとね、社民主義寄りのね、政策を掲げていいと思います。だからね、そこをやっぱり拒否したように見えたところがね、ダメだったんじゃないかと思うんですよね。そう。やっぱり人権派的なところもね、弱く見えましたしね。まあ中道の 5G みたいなイメージも最悪でしたよねやっぱり既得権益にこだわってる、まあ、高齢の男性みたいな、枝野さんも正直そういうイメージのがついちゃったのかなと思いますけど、そこも非常に良くなかったと思いますよね。そう、議員秘書も大量に出直しちゃったしね。だから議員給与も、だから、決して野党の給与って高くないんですよ。だからね、自民党がそういう利権とかバックアップがあるから、豊かに見えるだけで、お金ないんですよ。本当に議員さん一人一人は。はい。中道はメーデーに来たとして何というのだろうかいや、そこは本当吉野さん、ちょっとフォローしてあげてほしい。あまりにちょっとかわいそうだから。はい。まあだから中道の議員さん一人一人はね、批判する、そんなね、悪くないと思うんですけど、やっぱりね、いろいろな意味で道を間違ってしまったら、中道だけにというはい、ところだと思いますね。でまあそんな中道さんをねボッコボコにする人たちがまあ他にもたくさんいるんですけど、このなんか深堀ちゃんっていうなんか工作アカウントみたいですごい怪しいアカウントなんですけど、 AI 画像とかを使ってまあ左翼批判をしてるアカウントがあります。まあだから普段なら無視するんですが、なんかすごいこの人でポリタス TV さんをディスってめちゃくちゃ面白いって言ったらちょっと語弊あるけど言ってたのでちょっと取り上げたいんですが、私のたちのこと、まあ、ポリタス TV さんでね、右派のやり方卑怯じゃないかみたいなことを言った回があったんですよ。それはね、ポリタスさんの考えだと思うので、私は批判しないですけど、実は真面目だったのは高市総理とその後を支持した無党派層であり、卑怯だったのはその選挙の争点であった自由の解像度を上げられなかったリベラル側なんですと、ユング心理学から、今回のね、イメージ選挙を解析いたします。イメージ選挙とは軽薄な人気取りのことではありません。これは国民がどの候補者に自由の運転を委ねられるかを直感で感じるプロセスなのです。これはですね、ポップ的なメタファーでなんだかかんだかみたいな感じで書いてあるんですけど、まあ全部読まないですが、ポップカルチャーの感覚を持ってたと。ただここだけはね確かに正しいんじゃないかと思ってて、やっぱりまあ今回サムネをわざとああいう風にしたんですけど、これ AI 画像なんですけど、高市さんってポップじゃないですか、イメージが。まあ卑怯な愚民みたいなねリベラルが偉そうなこと言って、まあなんかごちゃごちゃ適当な正論で理屈をぶってくるけど、そうではないと。高市さんはポップなんだと、大衆に寄り添って自由のね熱があるんだと、まあ要は人々のねこういう熱い感情ハートを動かしたんだよという、ポップのイメージはね金では買えない。いくらね広告選挙がうまい、広告戦略も確かに上手だったけども、高市さんが広告戦略をやったからといってポップのイメージが変えるわけではない、身体的実感、理屈ではない、感覚の問題なのだというですねでもただある意味こういうところはあるかなと思ってて、やっぱりそのフェミニストっぽいイメージだとかリベラルなイメージとか大衆に寄り添ってそうなイメージっていうのはまあトランプ政権もそうですけれども非常に重要だったんじゃないかなと思ってて、やっぱりポピュリスト的なやり方で勝ってるよなと。だから高市さんって極右的なところとかがやっぱり批判の対象にもされますけど、今回は右派的なそういう主張が受け入れられたっていうよりかは高市さんのポップなイメージ、リベラルっぽいイメージ、大衆に寄り添ってそうなイメージ、ポピュリストとしての、まあ、やり方、戦略っていうのが、まあ、女性とね、フェミニストっぽい見た目っていう属性に相まって、うまく大衆の気分にはまったんじゃないかっていうような話ですね。だからそれ自体はまあ間違ってはいないと思います。左派に対する誹謗中傷は同学として。はい。
いやーでもそうですね。やっぱり非正規主体の国になってしまったから、もう労組がね、主要な勢力と言えないっていうのがですね、本当にそこが滞在の問題ですよね。やっぱりそれに代わる組織を組み立てられなかったっていうのは、ある意味、まあ、その左派の敗北なのかもしれないですけどね。そう。でもね、すいません。コメント、だから揶揄するわけじゃないんですけど、お金や地位が集まってるみたいなイメージの作り方も非常に上手かったと思いますよ。だから、金で買えないんだけれども、なんとなく、なんでしょうね、国民の利益を代表できるような感じがしたっていうのはね、高市さんのやっぱり人気の秘訣の一つだと思いますね。ドラマの動画もね、ポップなイメージに貢献したと思いますね。はい。左翼が正論だと分かってんだったら悔い改めてほしい。少しは取り入れろよという。そうですね。だから理性的な意見をやっぱり感情に訴えるのは向こうが圧倒的にうまかったわけですよね。はい。野田のプロレスラーに首絞められるパフォーマンスとかした方が良かったんじゃないかというですね。まあ、ただ、全くね、ポップというか大衆的な領域っていうのが、まあ今ね、右派の人たちに結構支配されてるんじゃないかっていうのは私も危機感を持っていて、だから VTuber なんてやってるわけですけど、まあ VTuber が好きなのもあるけどね、もちろん。なのでですね、左派側の逆襲としてはですね、まあこういう画像がなんかすごいバズっています。中澤啓治先生がご存命だったら高市政権を許さないと思います。足が金持ちになったのは戦争のおかげだ。それでは今日本の隣の国では朝鮮戦争をドンパチやってるだろうが、その朝鮮戦争に使う弾や兵器や機材の注文をアメリカはこの日本にしとるんじゃ。中国が来りゃ日本は儲かるわけよと。これね、結構やっぱり裸足の弦の中でもね、なんていうかビビットというか、戦後民主主義をある意味否定してるね、コマだと思うんですけど、要はね、朝鮮戦争特需で儲かった時って武器輸出はしてないですよ、確かに。武器輸出はしてないけど、こういうね、闇商人みたいな奴らが大量にお金を大儲けして、まあ日本の戦後復興みたいなのを助けたわけじゃないですか。だから日本の戦後平和って、こういう欺瞞的なやっぱりやり方に支えられていたっていうところもあるし、だから、当時からやっぱり朝鮮系の人たちっていうのは、すごくね、なんていうか、やっぱり日本をすごく批判していたわけだし、恨みに思っている人って今でもたくさんいらっしゃると思うんですよ。で、そういう、裸足の弦の、表現のようなのが大衆カルチャーの中にあったのが70年代とか80年代のこういう気分だと思うんですよね。だけど今ってまあ、こういうのがすっかり忘れ去られちゃってるので、まあ、左翼側がね、やっぱポップで負けてしまってるという、ところじゃないかと思いますが、でも50年経ってもこういう表現って通じてるわけですよね。はい。そう、だからね、やっぱりね、J-POP 的なものがね、体制寄りになってしまって久しいんですけれども、やっぱりこういう表現がね、あった時代のことを思い出すのがたくさん重要というかですね、まあ、長い号なんですけど、機動隊への解像度が妙に高くて、デビルマンの反抗しないものは反抗するよう仕向けろのコマは立然とする出来です。後のマイルドセブンでも凶悪な機動隊はもちろん暴力教師の盾による殴りつけがリアルで怖いですと。まあ、これデビルマンのワンシーンですけど、反抗しないようは反抗するもの仕向けろと。行政に反抗して住民運動を繰り広げ、暴動を起こしたことがあるんだぞと。いいかみんな逮捕するふりをして殴り殺してしまうのだみたいなですね。まあ、だから全教頭の時代とかを生き抜いた漫画家の人ってこういう表現をしてたわけなんですよね。今だったらちょっと考えられないかなっていう感じがしますけど、こういうのがまあ漫画の大衆向けの漫画の中に普通に出てきた、時代もあったわけですよね。ね、こっちもデビルマンのね、人を襲ったりするシーンですけど、非常に恐ろしいですよね。で、こっちは白戸三平先生かな。で、お上に立てつく不届き者は全てこうなるのだ。この末路をよく見ておけ。心に刻んでおけ。みたいなシーンなんですけど、上記の手塚治虫の三原則は自分への戒めだというつもりもあったのだろうが、いずれにしてもこれらがないがしろにされる社会の行き着く先は白戸三平と永井豪がとっくの昔に書いているのだ。この後の凄惨な描写のインパクトを現代の漫画家が未だにほとんど超えられないだろうと。ね、このメガネさん、韓国の方ですけど、漫画を現世系批判に利用するなみたいな、まあ、それでコメントを書かれたんですよ。そしたら、こんなことを言う人間が多くて呆れてしまうな。以下のような馬鹿げた主張とどう違うのか。1984を引用して独裁を主張するな。博士の異常な愛情で核兵器拡散を批判するな。少年が来るを引用してユン政権のクーデター未遂を批判するな。優れた創作物が人々の思想と思考に影響を与えるのは当然だし、自分の意見を述べる際に引用することのどこが政治利用だというのか。死去した公明な漫画家を政治利用して批判するなではなくて、単に政権批判するなと言いたいだけではないのかと。まあ韓国の人は絶対こういう意識だよなと思いますよね。
だからまあ現在進行形でやっぱりポップカルチャーの中にこういう表現が生きてるのが韓国なわけで、まあ映画見りゃわかるじゃないですか。まあでもね、それをやっぱり羨ましいなと言っちゃダメで、日本でもやっぱこういう表現をもっとしていかなきゃいけないと思うし、ポップカルチャーの中からそういう、なんていうかリベラルというか、反対性的な表現みたいなのがもっと注目されてもいいんじゃないかなと思いますね。ワンピースでも結構こういう表現ありますからね。はい。皆さんネトウヨ動画のサイトのコメント欄にガンガン突すればいいです。別に議論なんかせず、それはなぜデマなのかとか書き逃げでいいです。まあそういった活動もいいと思いますよ、本当に。うん。だから普通にデマ流してる人とかねたくさんいますからね。デビルマは漫画だと思ってたのが迂闊でしたと。戦後の日本の経済成長って本来相応にかけなければならなかった軍事費をほとんどアメリカに関わりしてもらったから、ある意味他国から見たらチート行為だし、だからといって戦争特需の恩恵もあったわけで、そういうのと西ドイツの経済成長とは数値的に言っていても本質は全く違います。いや、全くその通りですね。はい、ありがとうございます。だからそういったね、戦後の欺瞞っていうのもね、やっぱり裸足の弦みたいな作品は書いていたわけで、これをやっぱりね、今広まってるっていうのはね、素晴らしいことじゃないかと思います。インプレッションがたくさん集まってるのでね。まあ他にもね、石ノ森章太郎先生のザイボーグ009とかの画像とかも集まって政権批判が盛り上がってるんですけど、まあこの戦後世代の人たちが反戦なのは実の戦争に実際に行ってひどい目にあったからだと言ってる漫画家の人がいましたが、そりゃそうでしょう。だからもう絶対やめとけと、こんなに口酸っぱく書いてるんじゃないんですか。クリエイターなら目の前でチリアクターのように人が死ぬのをバンバン見ていて作品に影響されないわけないでしょう。見るどころか殺されているし殺しているわけです。その気持ちを考えるとやっぱり書かずに折れないとはなと思います。作品を通じて疑似体験させてもらった身としてはしっかり受け止めて時代に受け継げていくのが筋だと思いますと。あの世代の口が重く平和しかない戦争は絶対ダメだというふうに言っていたのは殺してしまったことの贖罪も大きかったのかなと、最近は思います。やりきれないよなということでですね。まあアニメーターの西井照美先生ですけど、この人ね、ほんとすごいですよね。まあ、呪術廻戦とかね、ジョジョの奇妙な冒険とか、回るピンクドラムとか、そうそうたる、監督の作監してるアニメーターの方なんですけど、西井さんみたいな人がね、最前線でこうやって発言してくれるのはすごいありがたい話だと思いますし、やっぱりこういう方もいらっしゃるんだから、なんかリベラル派の人たちはね、ちゃんと支援してください。私もよくリポストしてるけど、はい。もちろん、西井さんね、なんで、自民党を批判するようになったかっていうと、インボイスに反対だったからなんですよ。はい。だからね、そういう、やっぱり、なんだろう、もちろん中道さんもインボイスに反対してますけれども、そういったね、労働者とかクリエイターの側に寄り添ったね、AI 規制とかね、そういう主張をしていけばね、まだまだ全然伸びしろあると思うので、だからその辺じゃないかなと思うんですけどね。なんか、私は、こういう西さんみたいな人をね、味方につけられれば、そんなにね、ポップの側で完全にリベラル派が敗北してるっていうことじゃないんじゃないかなと思います。はい。ね。パレスチナの漫画ももっと増えてほしいですね。漫画のブラックジャックも戦争や社会問題について取り扱った回が多くあったのを思い出しました。そうですね。手塚治虫先生の作品もね、もっと取り上げられてほしいですよね。はい。だからね、人権、漫画表現の三原則、戦争や災害の犠牲者をからかうようなことはするな、特定の職業を見下すな、民族や国民、大衆を馬鹿にするようなことはするなというですね、なんかどれも守れてない人がね、政治家多いんじゃないかと思うんですけど、ダメですよね、そんなんじゃね。衆院選で分かるように日本の大衆はイメージに流される権威主義的なんだから左翼やリベラルが多数派だと思わせりゃいいんですよってまあ乱暴ですけどそれはですよね。いや西井さんも言ってるしみんな言ってますよみたいなね。日本人はなんかみんな船からね外に飛び込んでるんですよ。みんなやってますよって言ったら迷わず荒れた海にでも飛び込むみたいなアネクドートがありますけどだから気分に流されやすい人が多いっていうのはまあ日本のね欠点だとは思いますけれども、まあそういう気分をね作れてない側にも原因はありますよね。名探偵コナンの映画監督やった方も安倍政権から政権批判して、そうなんだ、すごいな。ありがとうございます。
このような作品を作っていくとしてもファンタジー作表現にせず現実の社会問題として書いてほしいですね。アニメーターさんもクリエイターである前に労働者ですもんね。連帯を広げていかないとですよね。トラツバ受けました。まだ希望は捨ててませんということですね。まあトラツバのね、なんかトラさんがね、なんか高市さんに例えてるで、ちょっとトンチンカンな人もいましたけど、まあみんながみんなそうじゃないはずですよね。やっぱりフェミニスト的な主張が受け入れられる余地もまだあるはずなんですよね。そうですね。ドイツの SPD もね、まあ散々問題ありますけどね、なんだかんだ言ってねなんかね、それなりに頑張ってましたからね。まあ、イスラエル問題で潰れてしまいましたけど、まあ、勉強してほしいですよね、ほんと。ただね、牛尾さんですが、何十年前の巨匠漫画家がどうだっていう話ではなくて、現在の私たちが左翼的な言語世界を作っていく必要があるんじゃないですか。現在起きていて左翼の運動を必要とし、その主役は私たちなんですと。まあ、これも全くね、牛尾さんさすがというかおっしゃる通りだと思います。だから私たち自身がこういうポップカルチャーのね、話をね、もっともっとしていかなきゃいけないということですよね。で、なんか、あと最後にね、反戦の人ほど好戦的みたいなのがバズってたんですけど民主主義って基本非暴力闘争なんで、まあ、デモをしたり、批判したり、市民的不服従したりとか、まあ、これからちょっと紹介しますけど、そういうもので勝ち取るもんじゃないですか。だからまあ、ある種の人たちにとって暴力的だって感じること自体は間違いじゃないと思うんですよね。だからそれにビビっちゃいけないんじゃないかと思います。もちろん暴力的なことを言ったりしてはいけないと思いますよ。本当にね、なんか人を中傷したりとか差別したりするのは絶対ダメですけど、霊障主義の人ってね、基本卑怯だし臆病だし逃避したがるし無責任な人が多いからまあさっきのシオニストの人もそうだけど、だから積極民主主義者と正反対にいるし、だからこそ彼らはね、権威にすがりたいタイプの人が多いと思うので、で彼らのこれ弱点なので、はい、まあ我々は臆せずですね、我々もが大衆であると、主張していくべきじゃないかなと思います。そうですね。オタクはね、ほんと岡本真代さえ裏切ったら許せないっすね、マジで。本当に。インボイスをね、に反対して主張されてた人でしたけど、監督じゃなくて脚本の方か。ありがとうございます。でもね、脚本の方でも立派ですよね。はい。ということでですね、最後に、ちょっとこれからの抵抗運動のこういう話をしていきたいと思います。デモ抗議開催情報をまとめ反戦反自由主義ということで、差別排外主義国粋主義陰謀論などを助長する奨励する内容のデモイベント告知はお断りします。私不勉強にしてこのサイト知らなかったんですけど、こういったねデモをまとめてくださってるサイトがあります。よかったら皆さんもご利用してください。3月6日にはですね、この前、紹介しましたけど、日本版女性の休日全国一斉アクションなども行われるそうです。はい。あと27日には平和憲法を守る2227、平和憲法を守るための緊急アクションなども行われるそうでございます。はい。で、まあこういったね、動きが特に若い人たちの間に広がってるのはね、希望があると思うんですが、2015年の時はどうやって人があんなに集まったんだろうと回ってくる画像を眺めては考えてます。今より10年以上前だから各世代が10歳ずつ若いとしても、人がそこまで集まったのかなと、実際のデモや口頭では集まっていたのでしょうか。2月19日、人生初めてデモに参加してきました。今話題になっているデモの主催者によっては反ワクチンや宗教ごとに巻き込まれたりしてしまう可能性があるということで、参加する上で気をつけなければならないデモの違いとか教えてくださいと。オタクが集まっていたのは良かったですが、右翼デモと衝突したり、暴言が吐かれたり、最終的にリーダーが極左団体だと判明してしまいました。レインボープライドの時も企業が関わっていたり、運営元が個人だったりしたので、もう少し安心して連帯したと、いや、いいなと思いましたということで、なんかこれ最近ね、デモに参加した方の素朴な意見がすごく集まってて参考になったんですけど、本当にね、主催には気をつけた方がいいと思います。真面目に中核派の野連中とかまだなんかいろいろやってるんで、私はね、彼ら嫌いなので、で、あれなんですけど、やっぱり陰謀説だとかを主張する、まあ、今は大体ね、右翼とか参政党寄りの人たちばっかりだから、まあ、間違える人はあんまりいないと思うんだけれども、まあ、そういったね、ところはやっぱりちょっと危険が大きいので、そうできればそうではなくてですね、ちゃんとした主催者のいるところに、行っていただきたいなと思います。はい。うん。そうですよ。国を愛しているからね、リベラリズムを主張してますのでね。はい。まあそういったね、やっぱり気分を醸成するためにはデモとかに積極的に参加するのはもちろんね、健康状態に、的に難しい方はね、無理しない方がいいと思いますけど、重要じゃないかなと思います。はい。
マールピングドラマはそうですね。陰謀論者のデモ情報は全国の情報を網羅しているからそこまでは追いつかないと思います。なるほど。2023年4月の入管法改悪の衆議院通過前の夜は6000人が国会前に集まりました。あの時すごかったですよね。ほとんど報道されなかったですけどね。いやー、あれで入管法中止されると思ったんだけどな。で、その後私配信始めたんですよね。スペースを聞いたんですが、やっぱり左派は新規の入門者、初心級者に厳しすぎると思います。それはこんなんじゃ観光広がらないよということで、総合のね、ミルネさんがなんか珍しく左派に批判的なツイートしてたので、ちょっと取り上げたいんですけど、批判というかね、当然の感想だと思うんですけど、大多数の人って、やっぱりデモとかプロテストってめちゃくちゃ敷居高く今感じられてるじゃないですか。だから私も気軽に参加するようになったの、配信始めてからなんで、偉そうなこと何も言えないんですけど、だからグラウンドルールと存在とかも知られてないし、その主催者がね、極左だとか極右だとかっていうこともやっぱり皆さん知らないと思うんで、やっぱりね、検索するなりなんなりして気をつけたりしなきゃいけないっていうことだと思うし、デモにね、一人で参加するみたいな勇気ある人たちのことをバカにしたりとか、なんか、いや、なんでそんなことも知らないんだみたいな言い方をする人がまだいるらしいんですけど、本当そういうのね、良くないと思うんで、マウント取る人は滅びてください。はい。よくいるけど、左翼団体には。マウント取る人とかね、やっぱり説教してくる人が一番うざいんですよ。だからそういう人がいると若い人が参加しなくなるから、やめろって言ってんのにやめない人がいますから、特に男性ですよね。本当やめた方がいいと思いますよ。左派が滅びるので。はい。なのでね、ちゃんと見て受け止めて仲間に迎え入れましょうというようなお話をされております。はい。そう、でもデモに参加しなくてもね、議員にファックスを送ったりとか署名活動するだけでもね、運動ですからね。はい。だからもちろん現場に参加することが偉いっていうわけではないんですけれども、本当偉そうに説教したりするのは絶対ダメだと思いますね。説教する相手が違うから。インド映画とか見てると国土にそこに生きるためと政府権力者に全力で抵抗する話がすごく多い。そうですね。ただインドもなんで極右政権なんでしょうね、あれで。なんかね、普通にリベラルな政権取っててもおかしくないような気がしますけど、やっぱりちょっと途上にあるんですかね、民主主義の。入管法デモが報道されなかったら山本のせいなのか。極左には象がアリが警戒するがごとくなのに、極右には生まれたての赤子のごとく無防備なんですね。そうですね。極右のやっぱりやばさっていうのも周知されてないですからね。昔はデモやストライキをしている左派の人たちって同情されたり応援されたりしてたんですけど、今は報道されはしないですからね。いや、でもやっぱりマスコミ本当悪いですよ。で、マスコミのせいでなんかイメージ悪いじゃないですか。なんかね、反対派の人と、要は反ワクチンのそういう変なデモをしてる人たちと同列に報道したりするから、それはイメージを悪化するよねっていう話っすよね。はい。だから本当メディアもひどいと思います。デモやペンライトを持っていくなみたいな説教してる人もね中にいたんですけど、 K-POP と政治を絡めたらアイドルに迷惑だろうという日本人がいたことに対し、韓国人の人が、いや別に芸能人に直接政治的な質問するわけじゃないし、芸能人のペンライトを盗むわけでもない、単にファンの一般市民が自分のものを持ってデモに行くんだから問題ないじゃないですかと。ユン・ソンニョルのね、反対の、デモに触発されて結構ペンライトとか持ってきてる人多いんですけど、全然いいことだと思います。韓国のね、一部文化を表説してるんじゃないかって批判も一時はあったんですけども、そんな次元の話じゃないし、韓国の人たちが応援してくれてるので、どんどんやっていくべきじゃないかと思いますね。先に応援のあれ見てくるか。こんにちは。タット GPT を通じてですが、このツイートを日本語で書いております。私の母と父は映画に書かれていた1989年代の集会を指導していた民主化運動の当事者です。そして父は、国会で働いていました。2024年12月に戒厳令が宣布されたとき、私はユン・ソンニョルの談話が終わると同時に誰も連絡を回すことなく、国会へ向かいました。彼とその同僚たちは戒厳令を阻止しました。娘である私は広場で、父は国会の中でユン・ソンニョルの弾劾を見届けておりましたと、いうことでですね、韓国人の当事者ですね、ヨイド島ですね、失礼しました。ですね。
24年12月3日、24年ぶりに戒厳撤廃、独裁打倒という声をヨイド島で聞き、涙が出たそうです。父は1989年に、80年に大学へ入学しましたが、その年には戒厳令と広州民主化運動がありました。あれが最後の戒厳令になるはずだったんです。悪い歴史もありますが、光の歴史もまた受け継がれています。父は韓国で出版検閲が行われていた時代に、マルクスやレーニンといった不穏書とされた項の日本語で読み学びました。両親の世代は68年革命を主導し得た日本の思想的先進性と出版の自由を羨みながら青春を過ごしていました。民主主義は放っておいても動いてくれるものではありません。私たちはつながり合っている民主主義の運転手なのです。心から応援しますと。だからなんかな、泣けてきてしまうんですけど、でも韓国の方に応援されてるのほんとダメですよね。マジで。情けなさすぎるし、申し訳なさすぎる。いろいろな意味で。だから本来だったら日本の方が先導してなきゃいけないんですよ。民主化運動において。もうウクライナでももう韓国もかなわないぐらいね、民主主義のね、運動が激しくなきゃいけない国のはずなんですけれども、今この状態なわけじゃないですか。もう後退してるからね。前進するどころか。情けないにモードがありますけど、まあ本当ね、応援されてるっていうことをね、身に染みて頑張るべきじゃないかと思います。いや、ほんとね、入れ墨入れた極右が主導してる右翼反移民デモとか、ほんと滅亡してほしいですね。彼ら民主主義者じゃないのになんでデモするんでしょうね。本当に。ふざけんなよという。公安調査庁は日本共産党よりも自民党以外を見張った方がいいのか。ですね。関西のメディアは吉村出しまくりで政権批判できるパンチではなさそうですね。民主主義後進国を受け入れた上で頑張るしかないというですね。ですね。だからですね、なんだろう。右派の人たちはね、だからそういう暴力的な行為をする人たちもいるしね、ほんと気をつけていかなきゃいけないと思うし、だから左派の人たちがそういうことを知らない人に対して説教したりするのはね、そうですね。やっぱりその今の状況がね、その選挙に行ってればね、その民主主義が実現できてるって思ってる人が多いのかもしれないし、やっぱり政治にね関心ない人が右にも左にもなく、まあ政治的無関心層みたいなのが5万っているわけじゃないですか。まあ 50% ぐらいは政治に関心ない人たちなわけですよね。だからそういう人たちにどうやって訴えていくかですよね。関西メディアも報道部門とドキュメンタリーを作る部門の落差が凄まじい。あ、そうなんだ。ですね。山本太郎のタックル事件のことか。ごめんなさい。ちょっと拾えてなかった。すいません。解約入管法が成立したそうだ。2023年6月の頃ですね。はい。なんでタックルしたんでしょうね、あいつ。本当にもう。オタクですかって声かけられて、実ははい、ペンライト持って出したら、他にも持ってる人が多くて、ペンライトを持ち寄った人たち同士でも考えにはいろいろ違いがあると思いますけど、東京じゃなくても感染や会見反対の思いを持つ人がこんなにいるんだと実感できたということで、23年のね、御堂筋のデモなんですけど、いい光景ですよね、これ。みんなね、集まってるんだっていうね。やっぱりその若い女性の間でこうやってね、デモに参加する、気軽に参加する動きが広まってるのはとてもいいことだと思います。で、まあさっきのね、ディアさんが紹介されてる動画なんですけど、これ楽しいダンスイベントに見えるけど、南米コロンビアで政権への抗議デモです。大統領や元大統領の政権名前を出して罵倒してます。大統領が反政府デモを武力で攻撃し、多数の市民が殺傷された2021年のことですということで、いや、すげえなって思いますけれども、2021年のコロンビアって、だから政情不安で、デモ隊とかをね、もう抹殺したりとかね、武力で殺害したりとかしてた状況らしいんですけれども、まあそんな中でもね、こういうデモをやってた人がいるっていうことでですね、やっぱりこういう動きにね、負けてはいられないのではないかっていうふうに思いますよね。はい。で、最後にちょっとこの動画を紹介して今回終わりにしたいと思います。音流れますのでご注意ください。
はい。まあ2015年のね、シールズとかが活躍してた時代のデモですね。だから当時はね、やっぱり12万人集まるぐらいの力があって、それでですね、安倍政権もやっぱりいろいろ配慮せざるを得なくなって、今に至ってるわけです。集団的自衛権が可決されたらすぐね、アメリカと一緒に戦争に行くんじゃないかって当時言われてたわけですけど、実際そこまで来ないでね、10年行ってるので、ね、いろいろな人がだから、特に右寄りの人はね、もう安保法制は決まってんだからいいだろうって、公明党さん、元井中道さんまで言い出してるわけですけど、ただね、ここからね、やっぱりね、戦争に一回も参加しなかったってのはすごいと思いますし、やっぱりね、こうやってね、米国の戦争に付き合うっていうことに対して拒絶感がね、非常にある人がね、今でもたくさんいるはずだと思うので、やっぱりね、その辺の論点を捨てるべきじゃないと思うんですね。なんか、その10年経ってるから別にいいじゃねえかよみたいな、ことを言う人たちもなんかリベラル派にも多いですけれども、そういう問題じゃないっていうか、だから現実問題としてウクライナへの支援をしなきゃいけないとか、そういう話とはまた別の問題ですからね。はい。なのでね、日本の国の方向性の問題だと思いますので、リベラル派を復活したいと思ってる政治家の人たちにはですね、なんか真ん中だとか格好つけていないでですね、もうちょっと、日本の市民運動とか民意っていうものを汲み取っていただきたいなと思います。はい。ということで、本日は以上となります。大変遅刻してしまって夜中まで申し訳ございませんでした。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。というかチャンネル登録者数ですね、1950人まで伸びました。本当ありがとうございます。なんか最近ね、なんか霊障系のねコメントとかも来るようになったんですけどなんか伸びがすごいんですよね。なんかね、結構なんだろうね、右派の人たちとかにもリーチしてくれてるのかなというふうに勝手にポジティブに解釈しているんですけど、今後もね、高市政権に負けないように、ポジティブシンキングで頑張っていこうと思っておりますので、よろしくお願いいたします。はい。いやでも警備そんなにいらないだろって思いますね。これ警備員すごいですよね、これ。私もなんかその当時はね、正直私もだから霊障的というか政治的無関心層に近かったので、こういう状況だったの知らなかったんですけど、なんかこんなね、普通に平和的などんちゃんやってるデモに対してこんな警備員いるのかっていう、なんか警察とかも凄まじいですよね、これ。いかにも機動隊が来そうな感じですもんね。でも機動隊って本当ね、だからデビルマンの時代からね、国家暴力の象徴みたいな存在なのではい。やっぱよろしくないですよね。そう、こたつ猫や松茸みたいな人は本当にね、退場してほしいですね。リベラル派としていろいろ言うのはいいけれども、やっぱりね、若い人に説教したりしないでほしいですね。本当おじさんでしょでみんな。非常に有害ですよね。はい。なのでリベラル派内部の改革ももちろん必要だと思いますが、そうね、でもやっぱりこうやって楽しんでね、熱気を持ってね参加してくれる人が増えてくれればいいかなと思いますね。僕の知人がデモに行ってくると家族に言ったところ、ビルに爆弾を仕掛けるような人たちと付き合っちゃダメだとか、機動隊が来る場所には行っちゃダメだというふうに言われたと。なるほどね。やっぱりデモに対するイメージすごく悪いですよね。はい。だからね、結局角丸とかああいう人の子たちのことばっかり報道するからじゃないですか。ね、それはね、角丸とか中核派はね、確かに、こういう集団だから、私も嫌いだし、やっぱりデモに対する悪いイメージを作っちゃってんじゃないかなと思いますけど、個人的には。はい。だけど、やっぱりそうでないデモの方が圧倒的多数なわけですからね。はい。そう。でもね、本当暴力的なことをやる人はね、左右問わずやめてほしいですね。はい。お疲れ様です。再送差別虐殺あらゆる加害に反対します。当時の人たち、今どうしてるんでしょうかね。でも今でもやっぱりリベラル派の味方してくれてる人も多いんじゃないですか。だし、一時はやっぱりなんでしょうね、保守的な方に行ったけれども、今ね、高市さんとか、危機感を感じてね、発信してくれてるクリエイターの人とかもいっぱいいますからね。
まあちなみに結城正美先生のパトレーバーも今度また映画になるらしいですけど、ちょっとびっくりしました今度行こうと思ってますが、まあね、意外とリベラル派は多いので、はい、頑張っていきましょう。はい、世の説教好きおじさんは僕たちの哲学教室を見てくれてあ、それ見てないな。秘密保護号からの流れはデモに勢いありましたね。はい。アマトマナさん、コンカラスです。ワンバトルアフターアナザーを見せようっていう逆効果このデモをやれる人たちを捨てる判断したのはチュドーンです小学校の時、親父に連れられて反戦デモ行ってたので、その辺のよくあるデモは危険デマに騙されずに育ちましたと。だからやっぱりそこの社会環境のね、問題も大きいですよね。私もそうだけど、あんまりね、近くにやっぱりその左派とかリベラル派の人間が、まあ私の場合、親父と仲悪いので面言に入ってる方は知ってると思いますけど、いろいろあったんですけど、ネトウヨになってもおかしくなかったんですけどね、親父が労働組合に入った、労組に入ってたんでまあでも偏見は持たなかったですね。まあ自分の父親がそういう人間だったから、まあ嫌いだったけど、はい。ということで、まあいろいろだと思うんですけれども、まああんまりね、やっぱりイメージ戦略って言って、まあ確かにね、私もそう思いし、高市さんのね、イメージ戦略が巧みで結局負けちゃったっていうのは事実だと思いますけど、やはりイメージをバカにしたらね、やっぱり負け続けるだけだと思うので、そこはね、頑張ってね、少しはイメージ向上できるようにですね、言っていきたいと思いますね。はい。ですね。もちろんね、そうそう、罵倒してもね、手は出さないというのがね、当然ですからね。はい。いや、すいません、分かってます。ありがとうございます。はい。ね。だからですね、世間的なね、まあイメージの問題とかはあると思うんですけれども、ね、決して暴力とかね、差別発言とかに走らないっていうね、ルールさえ守っていればですね、やっぱり平和的なプロテストだと思いますので、そうですね、まあ連合赤軍とかのイメージも繰り返しメディアで報じられてるからね、やっぱりそういうイメージ持っちゃってる人多いと思うんですけど、そんなことないと思いますしね。っていうかね、ウクライナに対しての、あれをするんだったらね、オレンジ革命の映像とかもっと流してほしいんですよね。今回ちょっと出してないので検索してほしいですけどね、素晴らしいですからね。まあ、ロシア政府寄りのね、人たちに反対してね、民主寄りの政権ができた時のね、運動とかもいろいろあるんですけど、まあ、あれはね、ロシアもね、なんか CIA の仕業だとかバカにしてんですけどね、そんなことねえからってふざけるなと、民主的な運動なので、はい。まあ、海外の運動も参考にしつつですね、頑張っていきたいですね。そうですね。差別を認めない意思表示っていうのが大事ですよね。数の力もやっぱ大事だし、もうそうですね。自分も頭数になれるって言えば、まあ少数派だって言ってもね、世の中の 20% の人間が動けばね、政権とか転覆できるって言われてますからね。はい。なので、高市さんは少しは支持率を気にして頑張ってください。はい。ということでですね、今回の配信は以上となります。ありがとうございました。皆さん本当に遅刻しちゃって申し訳ございませんでした。体をゆっくり休めます。はい。ということでですね、今月は、27日金曜日なんか配信しようと思っております。あと28日はですね、また、田野風花さんと使われたクローワルツで、ゲームやらせていただこうと思ってますが、ちょっとまだ詳細決めてないので、ですね、よかったら待っていてください。あとノートなんとかします。はい。まあ内容ね、今回のポップカルチャーについても考えて、いろいろ決めているんですけれども、まあもしかしたらですね、ちょっとギリギリにまたなっちゃうかもしれないので期待せずお待ちください。はい、今夜も民主主義に乾杯ありがとうございます。戦争、紛争、虐殺、差別、独裁反対ですね。はい。気温も乱高下してるし、そう疲れも溜まってるのでね、ちょっと私も疲れてたんだと思いますが、皆さんもですね、お体大事になさって、風邪などひかれないようにしてください。ということで、配信お疲れ様でした。おやすみなさいませ。お疲れ様でした。おやすみなさい。